もう始まったんですね。はい、こんばんは。始まってます。始まってる。ああ、来ましたね。音声、皆さんこんばんは。音声大丈夫でしょうか。綺麗に聞こえてますか。大丈夫っぽい。こんばんは。うん、大丈夫そうですかね。大丈夫そうです。皆さんこんばんは、ゴーストコンテンツです。こんばんは。こんばんは、よろしくお願いします。山本陽介です。よろしくお願いします。山本陽介です。スペシャルゲスト、山本陽介さんです。はい、どうぞ、こちらの山本陽介です。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。岩尾さんに続き、そうですね。先月の岩尾海域スキーさんと同じチームで、うん、されてる YouTuber さんです。はい。いやー、まあね、岩尾さんとやってるっていうよりも、むしろこことのなんか因縁の方が知ってる方が多いかもしれませんけど。いや、後でもうちょっと温まってきたら、僕はガツガツ聞かせていただきます、ね。ぜひぜひ、よろしくお願いいたします。はい、いや、コメントで来てますよ。私のことで喧嘩しないでねって思ってますから、笑っていきましょうってね。いや、300人の方、今来てくださって、ありがとうございます。ありがとうございます。このネロっていうのはなんかネタですか？あ、私への挨拶みたいなもんですね。まあ、これなんでかっていうと、はい、本当深夜によく放送をやってたんですよ。はい、で、当時ニコニコ生放送って30分ごとしか放送できなかったんですよ。あ、で、そうだね。一枠30分なので、まだ喋り足りないってことでガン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 やるじゃないですか。はい、そしたら寝てる人に通知がガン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 来るんですよ。あ、いい加減寝ろお前っていうところから始まってます。なるほど。そうなんです。それだけ熱心にやってたっていうことですね。そうですね。頻繁にやってましたからね。深夜、夜、もう12時から1時、2時、3時ぐらいまで、その時間帯通知いっぱい来たらいい加減にしろっていうことの流れだったんですよ。ね、さあ寝ろと、うん。そういうことなんですね。うん、何かなと思ってたの寝ろかと思ってたそうですね。だから大体寝ろって何って言われますから。なんで、ヨウスケ寝ろって呼ばれてんのかな。いやいや、違いますよ。だからもうなんか結構何人も来てたんで、うん、最初に聞いとこうと思って。ああ、なるほどですね。はい、うん、それはもう、いつもの挨拶みたいなものです。はい、なるほど、はい。皆さんありがとうございます。ありがとうございます。スーパーチャットありがとうございます。ともちゃんさん。ねえ、ともちゃん。ありがとうございます。こんばんは。待ってました。で、あの、今日、そうだよ。どこから来ていただけたは言っていいんですか？いいですよ。私、北海道から。そうです。北海道からはるばる。くださってましたので、こういったお土産をいただきました。したちゃんとお持ちしましたので、三宝六の小割り、はい、うん、と釧路チーズケーキ、はい、中島さん、はい、ありがとうございます。釧路チーズケーキ有名だよね。そうですね。まあ、私が住んでる町の名産は八花とかなんですけど、八花ジュ八花を持ってくるのは苦手な方もいらっしゃいますから、ちょっとどうかなと思ったんで。じゃあこれファンキーさんぜひ開けようか、はい、僕はこっちを開けさせていただきます、はい、ぜひぜひ行こう。どうしますかね、もう本当初期の頃にはもうしっとりとしたお菓子を食べてから始まるっていうのがお約束でしたから、そう、しっとりとっていうのはなんかそんなつもりもなかった。お二方とも言ってましたよ、まずファンキーさんが食べて、うん、しっとりしてる、はい、そんなありましたっけ。お菓子を食べてしっとりしてるって、パイタンを食べてしっとりしてるねって言ってもう二人はもう初期の頃その絶対しっとりしてるっていうのは言ってましたから。本当ですか、何のしっとりだったんだ。なんでしょうね、バームクーヘンとか食べたらしっとりしてるって言ってましたよ、いろいろ。そうなんですよ、あ、でもパサパサじゃなかったですね。そう、パサパサしてなかったんじゃないですか。しっとりでよかった。はい、バームクーヘンか。でも前回、うん、今年の6月ですか、5月でしたっけ、うん、6月ですよね、うん、ファンキーさんと一緒にイベントの舞台に立たせてもらって、うん、ね、私その時もこの三宝六のあの時はメロン味、うまったれ、メロン味を持ってきたんですけど、うん、一緒に食べようって。そうなんですよ、へぇ、言ってたのに関わらずファンキーさんが食べて、私と一緒に食べたいって言ったのに、なぜか横にいた吉田ゆきはそれを食べて食べれなかったんですよ、私は一緒に。そうだよね、そうなんですよ、結局食べれなかったっていうところもあるんで。ほんと氷だよ。いや、じゃあちょっと3人で一緒に、いや、これ食べましょう、食べましょう。白樺みたいで綺麗ですね、うん、これちほんと大きいやつなんですけど、食べやすくちっちゃくなってるやつなんですよね。北海道メーカー三宝六、三宝六ってんだよ、はい、そうですね、うん、じゃあいただきます。いただきます。いただきます。うん、しっとり。しっとりしてますか。しっとりしてますか。うん。ああ、やっぱりしっとりしてますよね。しっとり美味しいです。うん、
ちょっと食べやすいサイズのやつ、来ましたんで、うん。お気遣いありがとうございます。あれ、でかいもんね。でかいです。うん。うん。美味しい。甘さもちょうどいいですね。うん。うんうん。そうですね、コメントにもありますけど、私戻ってきたの2020年なんですよ。はい。その時の最初の頃から、うん、いや、しっとりとしたお菓子を食べたいっていうのをやりたいって言って、うん、ずっと言ってたんですよ。そんなにゴーストコンテンツ見てくださって、ね、見てましたよ、初期から。ありがとうございます。はい、うん。いや、なんなら、うん、私の希望の星でしたから、だって、いわばもうファンキーさんって、もう階段の人ですから、もう全然関われないみたいな感じの状況になったわけですよ。うんうん、で、私も実際そういう問題だったんで、うん、ただ一人二人でやってて、それでもうどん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 やってったっていうその実績があったんで、やればできるっていう明確な目標になってましたから。いや、なんかそういう風に捉えてもらえてたんですね、うん、すごい嬉しいです、うん、それは、うんうん、俺ファンキーさんにコーヒーついでる、うんうん、ちょっと待って、そうですよ、だからいろいろコラ画像とか作ってもらって、うん、そのファンキーさんとパウシさんがこう座ってる間に私がこういて、お菓子を食べてるみたいな画像を作ってもらったり。あ、マジっすか。はい。それがもう2020年の頃ですから。そうですね。なんか戻ってきた時にはもうここに出たいっていうのが最初の、本当私のキーワードだったと思います。ありがとうございます。いや。まさかね、こういう機会が来るとは思わなかったんですけども。うん、まあ、正直言って階段なんか狭い世界だからさ、うん、これだけ語り手が増えたと言ってもね、うん、まだまだ少ないですよ、狭い、うん、うん、ただその中でやっぱり垣根なんかね、やっぱり作っちゃいかんのだわ。そうですね。あ、こっちも食べますか、これ。食べる。あ、これ銀紙になってるんですね、中身、ね、銀紙になってる。あ、じゃあこれはチーズケーキですね。こっち中島さんの釧路チーズケーキ、全体としてると思いますよ、全体としてると思いますか。あの前歯に銀歯が入ってる人は食べるとビリビリってくるやつで、ね、そうですね、電流が生まれるやつ、ね、銀歯に包まれてますね。ね、あ、白のチーズケーキとこれね、中島さんもこれなかなか有名なんだよ。うん、これはどうかな。いただきます。うん。すごいチーズの香りが、うん、すごいですね、このチーズケーキの、うん、しっとりしてる、これ、うん、このしっとりしてるのね、うん、うん、おいしい、ふわふわですね、うん、あのね、ベイクドチーズケーキの中に入ってるね、チーズなんか入ってます ね、細かいの入ってますね、うん、うん、おいしい、うん、いやー、ここであれですよね、昔の沖縄の琉球みたいな BGM が流れてたら、ほんとショックのゴーストコンテンツですよ、これ。もう今流れてないですもんね、あんまりね。いや、最近またね。あ、また戻しました？ちょっと復活させてます。ああ。あの、変な BGM 流すなってお叱りをたくさんいただいて、やめてたんですけど。あ、そうだったんですか。本編で流さなければいいんじゃないかなって、最後ちょっと開き直って。うんうんうん、枕ではちょっとずつ流し始めてます。だましだまし。あ、もう開始10分ですね、うん。うん。ありがとうございます。ねえ。なんか、早速もしよければ階段一つ語っていただけたらなと思うんですけど。うん、階段ですか？はい。何か怖い話を。怖い話、そうですね。じゃあちょっと話をさせていただこうかなと思うんですけど。うん、はい、ぜひお願いします。まあそもそも私、こう、怪談を語り始めたのって2005年とか2006年とかになるんですよ。うん、はい、で、もともと2チャンネルのオカルトイタっていうところがあって、はい、そこに、うん、オカルトラジオしませんかっていうセレクトがあって、うんうん、私そこの2番手で放送させてもらったっていうところが始まりだったんですけど、ネトラジなんかだから俺よりもずっと歴史古いんだよね。そうです、そうです、そうなんですね、うん、でその時私は単純にネット上に書かれてる怪談を朗読するだけだったんですよ。ただその時ぐらいにはもう自分の体験談を話す方とかもどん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 出てきて、うん、これじゃあもう消えてしまうと、うん、もうただただ先にやってるだけの人間にしかならなかったんで、うん、なんかこれ一発やらなきゃいけないと思ったんで、うん、私が当時
住んでいた地域のちょっと離れたところに、有名な、日本でも最大の、まあ、因縁のあるというか、音量のあるトンネルがあるってことで、じゃあそこに自転車で行こうってことになった。自転車なんだ。片道70キロぐらいあるんですよ。キロ何やってんの、その場所があの縄文トンネルという場所で、はいはいはい、あのタコベア労働 で作られてしまったということもあって、はいはい、後に人骨が発掘されたとかっていう、そういう場所なんですよ。でそこには行ってしまうと、例えば帰り道に事故に遭うとか、帰ってきた後なんかみんな不幸になるとかっていう噂もいろいろあったり、はい、行ってみた人があのなんか作業服みたいな服を着た人たちがこうずらーっと大名行列みたいに並んでて、でまんまくんろ、まんまくんろっていう声だけが聞こえてくるっていう話とかがあって。切ないね。で、まあ私まだ当時高校1年生とかだったんで、そこに一発行って、その現場の録音と行ってきた写真を撮ってこようと思って、じゃあ行きますって宣言して行ったんですよ。で、ただ私その時カメラとか持ってなかったんで、近所に住んでた友達がデジカメラ、カメラ持ったんで、それを借りて、じゃあ行くから。もし帰ってこなかったら捜索してくれってそいつに言って、で友達2人に言ってったんですよ。で自転車バーって走ってって、すごい道のり走っていくんですけど、まあそうですね、結構4時間ぐらいかかったんですかね、自転車で。結構な距離あって、でこう T 字路を曲がっていくと、この最後のコンビニがあるんですけど、ここで曲がっていったらもう何もないんですよ、お店は。その先で山に入っていくっていう。でもしこれ遭難したら大変だなと思ったんで、少なくとも1日2日を持つような食料と水は買っていこうと思って、そこのコンビニでおにぎりと、そして水ですね、そういうのも買って、で自転車のカゴに乗せてバーッと走っていくんですよ。でそこの入っていく道のところも実はちょっとしたいわくつきがあって、ゆるいカーブなんですけど、なぜかそこ死亡事故が多いって言われてるんです。こんなところ死亡事故多いわけないだろうっていうところなんですけど、なぜかスピードの出しすぎて曲がりきれなくて突っ込んでいくっていう、そういう事故が多発してる場所があって、もうそこもまあ、いわゆる心霊スポットみたいな扱いになってたんですよ。知る人ぞ知るみたいな。で、そこを、あ、そういえばここそうだなと思って自転車バーッとしてた時に、左側の方がちょっとした崖になってて、林みたいなのになってて、そこパッて見たらお地蔵さんが何体も並んでるんですよ。こんなとこやっぱりこの事故が多くからお地蔵さんでも並べてるのかなと思って、バーッて行って、で、ちょっと走ってた先に、右手側の林がゾワーってなってるところに、ポッと、縄文入り口っていうボロボロになった看板がドンってあるんですよ。あ、こっから入ってったら縄文に行くんだと思って、そこから曲がっていくと砂利道なんですよ。でそこから高低差がすごいあって、自転車でこうなんとかなんとか漕いで登って漕いで登ってをやっていった先に、ようやくこうフェンスみたいなのが見えてきて、あ、ここがあの縄文トンネルの入り口に入っていくところなんだというところで、そこの一番上のところに自転車を止めたんですよ。で、まあ、ようやく着いたからそこに降りていこうと思って降りて行った先で、あ、そうだ、行く前に友達2人に着いた時に連絡しなきゃって言ってたから、着いたぞっていう連絡をしなきゃいけないと思って、そこで電波を見たらあったんですよ。電波2本ぐらい立てたんで、よし電話かけようと思って1人目に電話かけたんですよ。でブルルプルって何コールマカーした後にガチャって出て、ああ今俺着いたけどさって、いやここ本当に単なる大自然の山の中で何もないよって話をしてたら、向こうが、ああそうか、ってこっちが喋ってることと返答が変なんですよ。噛み合わない。そう、噛み合わないですよ。いや今ここに来てさっていうのに、おーそうかそうかって、もこっちが喋ってるのに、おーそうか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 、じゃあなって切られて、と思って、なんでこんなことするやつじゃないの。でもう一回かけても電話が通じないっていう状況になって、じゃあさっきデジカメ、カメラをかじりたその友達もかけてみようと思って、じゃあかけたんですよ。だからすぐ電話出て、いや今着いたんだけどさ、いや本当誰もいないし、もう単なる山の中だよここはって言ったら、って、まあ本当にそんなとこにいるのかって言うんです。いやいるよって、誰もいないよここ、もう砂利道だし、周りは林だしって、山の中だし、前にはその停留所みたいなのがあるしって、いやどう考えてもお前人の中に、人混みの中いるだろうって向こう言ってくるんですよ。って言ったら、お前どうせ嘘ついてるだろうって、デパートの中とかもう後ろでなんかざわざわざわざしてる声が入ってるぞって言って、いや何言ってんの、怖いこと言うなよって言いながら、本当にお前いるの、いやいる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 って、じゃあ何って、まあ、とりあえず着いたから、もしこのまま帰ってこれなかったら警察なり何なりに通報してくれって、あ、分かった、気をつけて帰ってこいよって言われて電話を切ったんですよ。なんか変なこと言うなって、一人目もそうだったしって思ってたら、上からポツッ
ポツってなんか水が落ちてきて、うん、えと思ってパッて見たら自分の上にいるあたりだけか雨雲がかかってそれ以外全部快晴なんですよ。おなんだこれと思ってその瞬間バーってちょっとこう小雨が降ってきてへえちょっとまずいまずいまずいと思いながら、まあ、このままだったらあまり長居できないと思ったんでとりあえず、まあ、ここも私の若かった頃で悪かったところだって今では反省してるんですけど、はい、その場所に行くとまんまくんろっていう人が出てくるという話を聞いてたんで、まあ、これまんまくんろってどういうことかっていうと結構外国の方を強制労働で働かせてたってこともあって言葉が分からなかった人がいるんですよ。なのでまんまっていうのはご飯だくんろっていうのは食べさせてくれっていうことを言ってる人たちが見えてるっていうところがあったんで何を思ったのかまんまくんろって私は言って歩いたんですよそこを。で言ってよしじゃあ写真を撮ろうと思ってデジカメのカメラに電池を入れてパシャって押そうと思って電源入れるんですけど電源ついてカシャッと置こうと思っても初めてシャッターが切れないんですよ。これ初めてだったんですよ。いろんな心霊スポットとかにも友達と行ったりとかしたんですけど、はい、そんな現象になったことなくてえって本当になんか噂で言われたような話に出てきたような中の状況だと思って嘘だろって電池も新しいの変えたばっかりだし、うん、えこれ来る途中に壊れたっていうわけじゃないだろうしって何回もこう取り直して付け直して何回もカシャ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 だったらパシャって1枚だけフラッシュを取って、うん、その後もうんともすんともデジカメ電源入らなくなっちゃったんですよ、うん、えっていやなんか雨もちょっと変な感じになってきてだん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 もやがかってきてるし霧で、うん、でそういう風な状況になってきた時にさっきから気づいてたのかもしれないですけど気づかないように思ってたんです。それ何かっていうと周りの林の中からさっさってなんかこう遠くの方で足音がだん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 人混みが増えてくるみたいな音声が聞こえてたんですよ、うん、ただ単純に単なる風の音だったんだろうなって思い込んでたんですけどあまりにもその数が増えてきてちょっとこれ尋常じゃないと。でそれが横じゃないですよねこの後ろに広がってるんですよ。でそれがザッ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 てもういよいよもう自分の後ろまで近づいてくるような音が聞こえてきてあこれはまずいと思ってそのまま振り返るにはいけなかったんでこのまま振り返ったら絶対にまずいことが思うって言ったんでそのまますんごい大回りでぐるーっと回って自転車の方に帰ってくるんですよ、うん、だからその間ずっと後ろから何かがついてくるんですよずっとザッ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 て、うん、その時の録音の音源を取ってたんですけど確かに変な砂利道の私以外の足音がついてきてる音入ってるんですよそれおまずいまずいまずいってその瞬間もさっきまでめちゃくちゃ喋ってた私が黙ってるんですよ。で黙って自転車のところもすいませんでしたすいませんでしたってちょっと言いながら自転車のところにたどり着いてザーってそのまま降りて帰ってたんです、うん、あやばかったやばかったと思ってでまたその来た道の旅行帰っていくんですけどもう自分の町に着いた頃にはもう暗くなってて、うんうんうん、でもうその家に近づいた頃にはもう暗くなってて、うん、でもうその家に近づいた頃にはすいません。なんで急に ちょっと待って。なんでなんでおかしいおかしい。開いてなかったっすよ、今。開いてないじゃん。はい、怖っ。びっくりした。まず YouTube の画面も開いてなかったんですけど。開いてなかったよ。今だって、見た見た俺も。X の画面だった。うわ、ちょっとびっくりした。最初のロック画面でしたよ。出したとき。びっくりした。急に音鳴り出して。およっべ、寒げ。いや、こっちかなと思ったら私だったんですね。いや、まあまあ、それで、その、町まで戻ってきた頃には、雨がだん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 降ってきて、うん、で、もう本当に最後の交差点に差し掛かる頃には、もうすごい大雨になったんですよ。うん、で、わ、これこんな風にこうなってなかったのにと思いながら、こう頭を下げながら自転車越えたんですよね。で、大きい交差点を越えた先のところに家があったんで、ああ、そろそろ交差点に差し掛かって、ここを越えたら、ようやく家に着くと思って越えてた時に、信号がパッパッパって点滅したんですよ、歩道橋の方、歩道の方が。うん、で、ああ、そろそろこれ赤になるから止まらなきゃと思って、ブレーキをグッと踏んだ瞬間、ブレーキのこの自転車のパッとあるじゃないですか。うんうん、そのゴムが、ギュッて握ろうと思った瞬間、ポンって飛ぶんですよ。で、あれと思ったら、こうブレーキかからなくなって、うんうん、そのままグーって行ったら、開けてきて、うん、横に大型トラックがブワーって来たんですよ。まずいまずいまずいと思ってバーンってこう自転車を倒してなんとかギリギリ引かれずに済んで無事だったんですよ。うん、でそのままなんとかこうボロボロになりながら家に帰って、うん、いや何だったんだろうと思って、うん、その写真そういえば撮ってきたやつ1枚だけ撮れたなと思って確認したんですけどそこにはもう
1枚だけ綺麗に写ってるんですけど、なんかもやがかかってて、でそのもやが骸骨の顔のように写ってるんですよ。もうなんだこれと思って、でもしかしたら単なるその霧もかかってたんで、そういう霧なのかなって思ったんで、カメラのその専門の人とかにも送って、うん、でその友達にも送ったんですよ。そのデジカメから出てた友達にも、うんうん、いやこんなの映っちゃったんだけどって。で帰ってきたら電源は普通に入るし、もちろん別に壊れたわけじゃなかったんでよかった、うん、じゃあこれ、その当時私ネットの回線がすごく悪かったんで、アップローダーに上げてそこからみんなダウンロードしてくださいねっていう形にしたんです、うんうんうん、あの配信見てる人もそこからダウンロードしてくださいっていう、うん、形にして放送しようと思ったんですけど、その日疲れてて、じゃあまあちょっと行ってきましたよって、ただ報告は次の日にしますんでっていうので一回終わったんです。で翌朝になって、よし次の日だから今日は放送しなきゃなと思って、自分のパソコンに保存していた画像、そうだこれ使わなきゃと思って探すんですけど、デスクトップに画面に置いてたのにないんですよ、その画像が、うん、あれと思って、じゃあちょっと他にあげたその友達とその写真の人に、あのその画像ちょっとなくなっちゃったからもう一回送ってもらわないって聞いたら、あいいよって言われて、ちょっと待っててっていう連絡があった後、ちょっと経ってから、そんなことないと思うんだけどって二人とも来るんです。画像がないって言うんですよ、二人のパソコンからも。うーん、と思って、え、じゃあどこに行ったのと思ったら、なぜかアップローダーにだけは残ってたんですよ、うんうん、だからもうそこからダウンロードしてきて皆さんに見てもらうっていう形になって発表するっていう、いや実はここに行ってこうでって今まで言ったその流れをこう話すんです。で話してる時に、これネットラジの音声だけしかなかったんですけど、パソコンのデスクに向かって喋ってたんですよ、うん、でこの上にそのデスクのライトがあって、うん、でこう喋ってたら、なんかこうチラチラチラってこう光がチラチラするんですよ。えと思ったら、そのライトのこうなってる部分がこうちょっと動いてるんです。もうと思って、うん、って思ってると、それがカッタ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 言い出して、うん、それも放送に乗っちゃってるんですよ。カッタカッタ、何言ってるの、カタカタって、うんうん、いや今ちょっとカタカタ言ってるよみたいな話になって、いやおかしいおかしいおかしいって思ったら、そのパソコンデスクの後ろに当時ブラウン管のテレビがあって、で当時はまだプレステ2ですから、はい、そのプレステ2の音だと思わしき電源を入れたら、ふーんって言うじゃないですか、はい、その音が急にピッ、ふーんって入るんですよ。えと思って振り返ると、プレステ2の電源の緑色のボタンがこうこうと灯ってるんです。はい、ってなんで電源つくんだろうと思ってた時に、そこでもう一回不思議なことに気づくんです。ここに照明があって、パソコンの前でこう喋ってるじゃないですか。で、真後ろにブラウン管のテレビがあるんですよ。うん、っていうことは、普段だったらここの照明に当てられて、後ろのブラウン管に自分の姿が映るはずなんですよ。うんうんうん、映ってないんですよ。おえっと思って。どういうことなんだと思いながらも、ただまだ私は若かったんで、ふざけんじゃねえよっていう、こう強気になって、この野郎って言って、パソコンの電源を消すんじゃなくて、プレステ2の電源を消しに立ち上がって、ビンって消したんですよ。はい、でふざけやがって、本当になんだったらもう勝負してこいよこの野郎みたいなことを言ってたら、クローゼットのところバーンと開くんですよ。おあ、これはもうまずいと。でもそういう一部指示が放送に載っちゃってて、うん、大丈夫かみたいな感じでコメント欄もガーってなってるんですよ。はい、いやいやこれはちょっと本当シャレにならないことになったかもしれないっていう話をしてるときに、周りをこう見渡してたら、また違和感に気づくんです。さっきも言った通り、ここに照明があるわけですから、本来だったら私のこの影というのが壁に映ったりとかするんですよ。うん、それがなんかないんですよ、壁が。はあ、壁に影が。ここもあるじゃないですか、この照明に当たってこっちに、うんうん。はいはい。なんで影がないんだろうとこう見てると、ないわけじゃないんですよ。うん、こう一瞬だけ光がスッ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 って見えるんです。はあ、ただこの本当わずかな隙間でこう右に左にっていう。はあ、と思って眺めてたら、それがこう影っていうのがこう天井の屋根のこの天井から下の部分に人がこう横になって立ってる影がこうずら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 って行ってるようにしか見えないんですよ。あ、これはもうダメだと思って、そこからもうほとんど喋らないんですよ私は。まずいまずいまずいってなって、その様子を見てさすがにこれまずいんじゃないかと思ったんで、その知り合いの人がちょっとじゃあ朝まで誰かで喋ってあげようよみたいなことなんで、なんとか喋りながら朝を迎えることになって、まあ、これ以降、まあ、この後いろんなことが起こっていくんですけど、うん、一番最初とんでもない怪異が起こったと言われるのであれば、これが最初なんですよね。なるほどね。
いやー、縄文トンネルマジなんだね。いや、あれはちょっとシャレにならなかったですね。なんか、旧トンネルと新トンネルがあるんだったっけ？いや、あそこは縄文トンネル1個ないですね。はい。そうなんですよね。ねえ。いや、もうさっきのスマホがさっきのスマホびっくりしましたけど、もうだってポケットに入れたもんだからね。そうですね。急にね。しかも YouTube 開いてなかったですからね。なんでこの画面がしかも YouTube コースコンテンツのやつが流れてくるのっていう、ちょっと焦りましたね。ね、いやびっくりしましたね。ロック画面だったもんな、見たら。そうですね。いやーね、いろんなこと起きますわ。ね。いやー大変でしたね、それね。そうなんですよね。はあ、怖い。ただこの後、はい、いろんなことがあって、さすがにちょっとまずいんじゃないかってこともなって、はい、お祓いした方がいいんじゃないかっていう話になったんですよ。はい、で一応こう形式上のお祓いみたいなことされたんですけど、私その時にふと、あれでもなんかこんなこといっぱいあったけど死んでないなと思ったんですよ。なんかその瞬間から何も起こらなくなっちゃってっていう。へえ。もしかしたらあれも気の持ちようだったのかもしれないなって。いやでもあんだけ音とかも入ってて、まあ、わかんないですけど、ただその結局殺されなかったから大丈夫だったのかっていう思いになったのが18、19ぐらいなんですよ。はあ、そっからしばらく何にも起こらないっていう。あ、そうなんですね。ことになっていくんですよね。まあでも気分によってそういうものが集まってくるっていうのはもうあるんでしょうね、きっとね。そうかもしれないですよね。まあ、さっきコメントで、あの、おにぎりを不法投棄が省略しましたねってありましたけど、はい、まあ、これはもう話の本筋入ってこないので省略したんですけど、うん、帰り道の時に大通りの国道に出ていくっていう、そこの手前のところに真っ黒い犬がいたんですよ。うん、遠くの方になんかこう真っ黒い毛玉みたいなのがいて、え、あれクマじゃないかって思いながら、もうただ私はもうスピードを出したまま行くんです。そしたらもうそれがだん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 大きくなってきて、それがグーってやってる犬なんですよ。うわ、まずいと思った瞬間、こう横をすり抜けたら、その犬がバババババンって吠えて、すごい勢いで追いかけてくるんです。でもいよいよ自分のこの足元まで来るんじゃないかってなった時に、これ噛まれたらもしかしたら狂犬病かもしれないし、山の野犬だしっていう、やばいやばいやばいと思って、こうカゴの中をガーってやった時に、たまたまおにぎりが手に掴んだんですよ。こうやってやったら、それに釣られて犬がそっちに行って、なんとか助かったっていう話なんですよ。ああ、それを不意じゃないのね。なるほどね。いや、すごい思いしましたね。くにさん、ありがとう。ナイスパー。ありがとうございます。でも、あれ、クマもいるよね。いや、いますね。います。やばいやばいやばい、本当に。はい、トンネルな、トンネル。俺はほら、あの、知っての通りあんまりいろんなところを巡らないからあれなんだけど、あの、札幌にやっぱり俺たち免許取ったばっかりのところにさ、札幌市内にもそういうとこいっぱいあるじゃない。で、よく行ったのが、あそこのあの、コベスタートンネル。っていうね、まあ、俺たちは言うか、宮の森のトンネル、お化けトンネルって言ってたんだけど、あれをこう手掘りの、今も新しいでっかいトンネルになってるんだけど、あの頃本当に車1台しか通れない、手掘りのトンネルでさ。で、そこへよく行って、なんかその大学の研究室のやつらと、録音機材仕掛けたりいろんなことやったんだけど、車を、俺たちも普通に免許取るようになって、みんなそれぞれ自分の車を乗るようになった時に、その、よくそこへこう詰めて行ってたんだよ。トンネルは、その、なんていうの、宮の森側からずっとこう上がっていくと、トンネル入り口の右側に割と広い、だだっ広い空き地があって、そこにみんなこう車突っ込むんだよね。それでそこで持ってみんなでこう、だべってたらさ、一人向こうからおっちゃんが自転車乗って、ふらーい、なんかこう、なんていうんだろう、あれ、運搬用の自動車ってですね、あんなの持ってたら、ギコギコギコって来たわけ。おっちゃん来たぞ、お前。ちょっと話しかけてみようかっつって。で、何やってんだ、お前ら、こんなところでって言うから、いや、さ、あの、このトンネル、
幽霊が出るんで有名ですよね、うん、そんなもん出ねえよお前、この俺もう40年もずっと通ってんだぞって、うん、一回もそんな試しねえわ、うん、お前変な噂立てんなお前ら、うん、帰れ早く、こんな感じで言われて、うん、そのうちの坂が下ってったんだ、うん、そしたらつづら折りになってるから道が割と、でそのおっちゃんの姿が見えなくなった時に一足遅れてその頃のコロナの 2000G の乗ったのがいて、それが下からゴーンゴーンゴーンって張ってくる音がしたの、うん、やんちゃなやつだからものすごい吹っ飛ばしてくるんだよ、でうわやべえと思って自転車も降りてったのにと思って、そしたらそのままゴーンゴーンって入ってきて、お前は飛ばしてくるのお前認可もあるんだし、今自転車のおっちゃん行ったべえって言ったら、いやっとな、うん、おその人自身が、うん、もうそんなわけが立派道だからね、うん、あのおっちゃんがそうだったかっていうね本人はじゃ気づいてないってことなんですかね、ね、うん、40年って言ったのは生前に40年通ってたのか、うん、死んでから40年なんか、ねえ、ね、どっちなんですかね、だとしたら通算何十年なのか、そうですよね、そうですよね、ずっとそこをじゃあ歩き続けてるというか、そこを通い続けてるものになりますよね、本当だよ、へえ、幽霊かどうかの判別ってね難しいですね、うん、難しいです、うん、そうですね、幽霊の判別ってことで言ったらもういまだにわからないのが、うん、はい、それこそ私東京にあまり来る機会はないんですよ、はい、でまだ北海道にいた時に、またそのオカルトラジオしませんかのネットラジオの時代になるんですけど、うんうんうん、当時いろんなとこから集まった配信をしてた人間が、うん、あ、旧吹上トンネルに行こうって話になったんですよ。おーおーおー、じゃあ行こうって言ってその3人でこう車のレンタカー借りてブーンって行ったんですよ、うん、で行ったらちょうどあれはゴールデンウィークの期間中だったと思うんで、行ってみるとまあ我々しかいなくて、うん、でよしじゃあカメラも持ったしっていうのでこう歩いていくんです、うん、で事前に前に行った人たちがなぜかそこに行くと左側に寄ってしまうっていう、なぜかみんな意識的にじゃないのに、みんな真ん中を歩いてると思うのに、後ろから待ってる人はなぜかみんなこう左に行ったよねっていう話になってたんで、うん、まあそんなこと起こるのかなと思って3人がこう入って歩いてたんですよ、うんうん、でまあ中腹ぐらいに行ったところに入り口からって笑い声が聞こえてきて、で立ってみたら女の子2人なんですよ、あの女子大生みたいな2人が入ってきて、うん、あ、なんかこれ肝試しかなんかに来たんだなと思って、あ、なんか我々3人いるからこれバッティングしちゃうねみたいなことを言いながら、ちょっと早々に抜けて戻ろうかって言って、まあそうそう早足になってこう行くんですよ、うん、で俺なんかさっきまで笑ってたのにうって見たらいないんですよ、あ、だからもう我々がいるってことに気づいて一回出たのかなと思って、うんうんうん、じゃあ早くもう行って戻ってこようと思って行って戻ってったんですよ、で入り口のところに着いたら車が1台止まってて、でその外に男3人ぐらいですかね、大学生の3人ぐらいがこう立ってこっち見てるんですよ、うん、あ、こんにちはって話しかけてみると、あ、どうもどうもって、今日は肝試しに来たんですよって、何かありましたかって話してくるんですよ、向こう、うん、いや、別に特に何か面白いってことはなかったんですけど、っていうふうに話をしてるときに、私気づいたんですよ。全員3人とも男なんです。はい。うん、あれ、女子大生っぽい女性2人いませんでしたって言ったら、何怖いこと言うの、やめてやめてやめてってその3人と思うんですよ、うん、その3人とも我々が3人入っていくのを見たから、その入り口で車を止めて待ってたって言うんです、うん、だからその2人がいるっていうのは見てないって言うんですよ、でさらにそう1点忘れたんですけど、言うの中腹あたりまで行った時に前から自転車がバーッと走ってきたんです、うん、すごい音なんですよ、響いて、うん、で、あ、自転車来たねなんて言ってガーッて抜けてって、うん、それも見てないって言うんです。ええー。そう。だから自転車はって言ったら、来てない、来てない。何言ってるのみたいな。だから、あそこの入り口で待ってると、旧吹上のトンネルなんて、もう見えるんですよ、入っていくところが。うん、だから、抜けてったのを見落とすわけもないし、はい、あれ何だったんだろうねっていうのはありましたかね。いろんなものを通るんですね。うん、そこ。吹き上げはね、本当に気持ち悪いよね。当時はまだオレンジ色のこう赤色通ってるんですかね。ぼ、うんやりとしてるのしかなくて、今もなんかすんごい LED でビッカビカになってるみたいですけど、うん、あの時はまだもう本当にぼやーっとした感じばかりの時だったんですよね。なるほどな。トンネルの話やっぱり多いね。そうですね。そうですね。
福田正也さん、ありがとうございます、エスパー。ありがとうございます。初めてリアルタイム参戦してます。うん、ね、ありがとうございます。嬉しいです。嬉しいですね、うん。もうすぐ800人ですね。ね、やったー、うん。犬鳴きトンネルが嫉妬するってあります。あ犬鳴きトンネルな。犬鳴きトンネルも、なんか、みんななんかの隙間から入っていっちゃうじゃない？ああ、そうですね。うん、あれ、俺、結構な高さあると思うんだけど、落ちたら大けがだよね。あると思うんですよ。ああ、そうですね。今もなんか完全に塞がれたんじゃなかったし、ね、ああ、そうなんだ。みたいに。それでも入るからみたいなので。よく行くよ。あそこ一人で行く人とかいるもんな。そうですね。縄文片道70キロはエグすぎるぞ。いや、そうですね。ああ、うん、すごいですね。いや、でも、行けると思ったんでしょうね。ただ、やっぱ車を運転できるわけでもないですし、あ、まあ、北海道ってまず、特に田舎の方はバイクとか原付を乗るという文化がまずないんですよ。だから原付の免許を取るっていう判断もないですし、だから唯一あったのは自転車だったしっていう感じだったので、結構本当に遠くの方で自転車で行ってたんで全然どうにかなると思ったんですけど、まあ、あんなに高低差あるとは思ってなかったのと、舗装されてない道ってこんなに走りにくい。そりゃそうだよ。まあ、ママチャリでしたからね、徳島のママチャリで行きましたから。ああ、これは失敗だと思いながら。俺もね、札幌から岩見沢まで行ったことある。40キロ。70キロって言ったら、それからさらに30キロっていうことは、札幌からすると、砂川？ああ、それぐらい行くかもしれないですね。ね、すごいな。想像もしたくない。いや、もう40キロも70キロももう一緒ですよ。もうすごいですよ。高校生でこう元気バリバリだったり行くってなると思いますよ、まだ。しかも、やっぱこう、放送とかやってた時に、行くって言っちゃった手前、うん、もう引くに引けないっていう。なるほど、なるほど。なんかやれみたいな感じだった時、じゃあ行くよっていうふうに言っちゃった手前、やるしかないっていう。多分今みたいな感じだと、行かねえよって言うと思いますけど、自転車なんか行くかみたいな感じになると思いますけどね。そうかもしれないですね。あ、そっか。往復140キロ。そうだよね。いやー、恐ろしい。すごっ。あ、でもなんか、周りは結構自転車でどこ、旭川まで行ったとかっていう人もいたんで、へぇ、だからそんな違和感なかったのかもしれないですね、当時は。ああ、ね。現地で140キロも嫌だったんで。そうね。しかも、途中があれだよ、砂利道だよ。ああ、きついですね。しかも、峠も越えなきゃいけないしっていう。まあ、北海道の場合ってのは、本当にちょっと出たって、あれだもんね、数十キロ。そうですね。あれ、ギネスに乗ってる道があるのって、あれはビバイ砂川間の時、なんだったっけ、あ、直線道路、40キロかなんかの直線道路がある。あれは多分あの、天に続く道のやつですか。だったかな。それは、シャリとかの方だった。あ、そうか。はい。ずっと一直線で、ずっと、ね、山の上から見ると、もうずっと先まで見えるっていう。あれね、下手するとあの道って、今の現代車についてるさ、こう、レーダー、レーザーシステムってあるのよ、はいはい。あれがエラー起こすんだね。もうずっと変哲のない直線道路は。そうですね、うん。そうそうないですからね。815名。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ふくらはぎがパンパンになりそうですねって。まあ、当時はもう足の筋肉パンパンでしたからね。いろんなとこ自転車で行ってたんで。ああ、そうなんですね。今ではもうぷよぷよですけど。あ、じゃあ慣れてたですかね。ですね、多分。そうなんですね。そうですね。あの、ケツ痺れてくんだよな。うん。うん。いや、でも、当時は全く感じなかったですよ。はあ。だから、帰ってきた時に、パンツが破れてるんですよ。ああ。気がついたら、パンツがもう裂けて、でも全然平気だったっていう。へえ、うん。そうなんですね。そうなんですよね。そこは。そ
それぐらいまあ擦れてるでしょうからね。直線日本一はビバイから滝川。ああ、ビバイから滝川なんですね。40キロとかあるんだよね。30キロ、40キロ。石川哲也さん、ありがとうございます。ナイスパー。ありがとうございます。こんばんは。久々に来れま咲いた。来れましたですね、これ。多分そうですね。来ましたと思いますよ。ありがとうございます。ねえ。若い頃ってなんかいろんなことができたね。そうですね、できたよ、本当にできました。そうですよ、だから私とファンキーさんがやり合ってたのだってお私がまだ20歳とかそのぐらいの時期ですからね。いやいや、自らの振りありがとうございます。やり合ってたという感じ、ね、まあ、一方的に私がこう言ってたっていうところもありますけど、ね、いや、ちょっとそれをね、詳しくぜひ、何、どういう気持ちでいて何をしてたのか、何をしたかったのかみたいなところをぜひ聞けたら、はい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 、あのね、まずその前にね、俺は、その頃のその陽介が何をせんとしてたかっていうところを全然知らされてなかったの、だからただ単に、その、まあ、何月何日何時からネトラジやりますっていう、それをただただその、なんていうの、愉快犯的な感じでもって、その番組ジャックされたっていう風にしか感じてなかったし、そういう風にしか聞かされてなかったのかな、でも実は、その裏にちゃんとした流れがあったんだよね。そうですね、ちゃんと、まあ、もともとの経緯を言えば、あのこれもまずよくわかんないんですけど、当時やっぱり生放送やってた歴もちょっと長くなってきたってこともあって、まあ、ネトラジから場所を変えて、そのネトラジの時とニコニコ生放送に移った時で名前が違うんですよ、今そのニコニコ生放送に移った時の名前が山本陽介になるんですけど、でその時一番最初に怪談放送みたいな私がやり始めて、で他にやる人もいなくてっていうので公式番組に呼ばれたりとかっていうのもその時あって、で結構人見てくれるような状況だったんですよ、で私自身がこうネット上の怪談バトルをやりましょうみたいなトーナメントを開いてみたりとかっていうのもあって、でそこの参加してくれてた人の方が優勝した方だったんですけど、まあ、ちょっと相談しに寄ってもらいたいことがあると、いうことで何ですかって聞いてみたら、まあ、とある女性がちょっとこう揉め事というかトラブルに巻き込まれてると、でこういうこうでこうでっていう、まあ、具体的に何を言うかというと悪口を言ったは言わないみたいなので、もう金輪際関わらないっていう念書を書かせようとしてどこかのお店で集めて話し合いをしたんだけども、そのもう別になんでわざわざ念書を書かなきゃいけないんだみたいな感じのことで揉めて、書きなさいよってこうその女性に対して、まあ、つかみかかっちゃったっていう話なんですよ。で、まあ、これはさすがにつかみかかったのはまずいでしょということになって、こういうのを表沙汰にしたいんだけどどうした方がいいかなっていう相談だったんですよ、で、あ、じゃあそれはあの大ごとにしたいんですね、発表したいんですねって言ったら、あ、まあ、そうなんです、じゃあまあでも当事者にも聞いてみないということにはわからないんで、その当事者だった人とも私交流があったんで聞いてみたんですよ。で実際どうだったんですかって言ったら、そしたらもう実際につかみかかったというか、まあこう嗅ぎなさいよみたいな感じで抑え込む形で掴んだのは事実だと、まあその言った言わないは別にしてろ しろ掴んじゃうのはまずいでしょと、だからそこの部分だけでも謝ったらどうですかって言ったら、謝りませんってそっちの方も言うんです。あ、でも先方はなんかこれを公にするって言ってますよって、もうそれはしたらいいじゃないですかっていう感じになって、あ、そうなんですね、まあそれだったらもう仕方ないですねっていう話になって、話聞いてきましたよと、まあ、お互い、話は食い違ってなくて合ってますねって、で別にそこも譲るわけでもなくて、もう別に勝手にやったらどうぞっていう感じなんで、まあじゃあ発表したらどうですかっていう話になって、であるんであればそうちょっと重大な発表をしたいんで誘導してほしいんですよって私に言われたんですよ、自分で放送やるんで、なんか誰々さんがそういう放送やるみたいですから、そっち皆さん行ってくださいって誘導を、私が放送のリスナー多かったんで、まあ、そこに流すっていうのを約束して、私がその約束の日に放送するんです、そしたら皆さんよろしくお願いしますって流すじゃないですか、何時からですよって告知するんです、でもその時間になっても放送始まらないんですよ、その当事者の最初に相談してきた人の、そしたら私に来るじゃないですか、どうなってんだっつって、なんで放送ないじゃねえかみたいな、そしたらどうなってんですかって連絡しても始まらないと、で返信も返ってこない、でそれが1時間たち2時間たちみたいな、もういよいよなんか私に平等が変わってくるわけですよ、
で、これまずいなと思って、私も放送して、実はこういう事情でこうだったみたいなんですよって、こう話を発表したかったみたいなんですけど、今連絡取れないんで、もう私がなんかこう分からないけど、こうやって言ったんですっていう話になって、で、その後に、それがファンキーさんがいた海南地方自治体の関西の支部の話の揉め事だったんですよ。はぁ。で、まあなんか私がこうやって表立って言っちゃった以上は、はい、じゃあその自治体の人たちにもちょっと連絡して、今後こういうような揉め事が起こらないように周知してくださいよっていうのをまずメッセージを送ったんですよ。うん、そしたら、その幹部だった女性の方が、連絡ありがとうございますと。で、これは周知させていただきますので、そういったことが今後ないようにさせていただきますっていうのが返ってきて、で、いついつにはこう全体に周知するような形にしますねって言ってたんですけど、いつになってもないんですよ、それは。で、いつなんですかって聞いても、もうしばらくするともうそのやり取りもなくなって、返信もなくなって、で、一方的にもうこっちはぶっ切られるみたいな形になって、で、なんかその形になると私がなんかやいのやいの言ったみたいな形になって、いやいやいや、ちょっと話が違うじゃないですかってなった時に、いや、実はこういう裏側でこういうことが起こってて、まだ未だに解決してないんですよと。で、こうやって直接裏側で言っても話は通用しないし、じゃあどうしようかなと思った時に、そうだ、ファンキーアワーの時間、私が最初に放送を撮って、うん、そういう事実がありますよって、で、これも実際に裏でこういうふうに話をしてるので、誰も対応するって言ったのに対応してません、これどうなってるんですかっていう放送をやったんです。そしたらその事情、ファンキーさんが知らなかったんで、放送できねえぞ、どうなってんだっていうことになって、そこからもうここがバチバチになっていくっていう始まりなんですよね。実際始まる3分前かなんかに開いたんだよ。そうです、そうです。時間がその何時だったか、夜の10時ぐらいに始まるっていう予定がされていたのに、私は9時57分ぐらいから始めるんですよ。そしたら、その当時のシステム上、今の YouTube とかと違って、はい、誰でも URL を取得すればその人の放送ができたんですよ。その ID みたいなのを同じにすれば、はあはあ、だから他の人たちもみんな、あ、ファンキーアワーが始まったぞっていう気持ちで見てるんです、はいはい、聞いてるんです、はい、でも喋ってるのは私なんですよ。あ、なるほど。で、後から放送しようと思っても先にその URL でやっちゃってるんで、はい、後からの人はできないっていう、そういう仕組みを逆手に取ったってやり方だったんですよ。で、そこでまあ、そういうのがあった時にはファンキーさんとかも、まあ、なんだあいつみたいな感じになって、その後にブログでですね、いいかね山本っていうやりそう、そう記事が出て、お前がやったらスーパーハッカーのみたいなっていうことなんだぞみたいなことになったんで、はいはい、いやいや、そもそもそっちの幹部の人たちにも言ったわけで、なんでこれを対応しないんですかって話になったんですよ。うん、そこからなぜか名指しでなったんで、じゃあこっちも、じゃあファンキーさんこれどうなってんですかっていう風になっていくっていう。最初の流れはそこなんですよね。だから俺がその事情を知ってる実際にその内部にいた人間から俺のところに情報が全く上がってきてなかったんだよ。それはだからあれですよね、ファンキーさんに内緒でいろんなこと進められてたっていう中の一環ってことですよね。そうそうそう、だから実際その実際のところを聞いたの、これだったら秋葉のあれだもん、初めて出演所で、うわ、うん、そんなことがあったの裏でって、ああ、そうなんですね、うん、でそうなった結果何が起こったかっていうと、うん、その自治体って全国あったわけですよ、うん、北海道から南は九州までっていう、うん、でそこの人たちが集中砲火で私に攻撃をし始めてくるんです。だからそれをこうちぎっては投げ、ちぎっては投げをしていくっていうのが始まっていくんですよね、そこから。そうなんですよ。若いのに。そうですね。大変でしたね。ただ、その時はネット上がそういうのを求めてた時代だったんですよ。はいはいはい。そうだな。放送とかっていうのが全盛期で、荒れてなんぼみたいなものだったんで、うん、やれば盛り上がるしみたいな。なるほど。そこをちょっと楽しんでた一面もあるんですか？そうです、多分当時楽しんでたんでしょうね。楽しかったんでしょうね、そこは。はい、あ、そうか、そういうことなんですね。そうなんですよね。全然、本当に、本当に、なんでこいつはこんなことするんだっていう。もうそれしかなかったからね。で、俺が、なんでこういうあれなんだろうねって言ったら、いや、実はこれこれこういうことがあって、こちらの方でその約束を違えたから、多分彼がこう動いたんだと思いますよっていう説明があれば、うん、まだよかったんだけど、全くないのよ、うん。ね、それは関西勢からも、地方の方からもないのよ、全く。だから俺の方としては、もうとにかく、もう、うん、その山本陽介、そうか、ブログ書いてあって、いいから。
しかもこれが何個もじゃない、1個じゃないですよ。何個も続けてくるんで、ああ、じゃあもうこれ反応してるからこっちもやらなきゃみたいな、その応酬が続いていくっていう感じだったんですよ、ね。そういうことなんですね。うん、いや、本当だって。本当。だから、この時の俺が何かに出ると、ニコ生とかと思って、いいかね山本って出てる。そうそう、いいかね山本ってみんなでこう書いていくっていうのがありました。もう見えないんだからね、画面。そうですね。文字で。あ、もういっぱいになっちゃって。そう。はあ。そうか、そういうことなんですね。そう。堀ちゃん、ありがとう。別に、ネスパー。全然悪くないじゃないですか。喧嘩っていうか、なんか違いますね。まあだから、そうなんですよね。だからまあ最初にそんなのに乗らなきゃよかったって話なんですけどね、うん、そもそもね。っていう。いや、それは結果論ですからね。まあそうなんですよね。うん、いや、まさかそこをこう、やらないっていう風な選択肢になる、うん、最初の大元ですよ、うん。ただただ誘導してくれって言われただけだったのに、うん、大元がやらないっていうことになるとは思わなかったわけですから、こちらも。うん、そうですね、うん。もうそれはちょっと、でもそれからさ。良かれと思ってね。そうですね。うんまあ、若かったんでしょうね、その時はね、多分ね、人のことを信用するというか。はい、そうか、そういうことなんですね。そうなんですよね。いや、でもこれ怖かったのは何かっていうと、はい、だからファンキーさんも私がなんでそういう行動をしてるのかわからないっていう状況ですから、まあ、ファンキーさん自身も私に対してなんだあいつはみたいな感じになるわけですから。で、その話だけがめくってくるんですよ、こっちに。で、しかも内部の人たちからの話がっていう。そうなると、まあ、こことここをぶつけ合わせたいっていう思惑が見えてくるじゃないですかって話なんですよね。はいはいはい。そうなるほどね。くまじありがとう、ナイスパー。ありがとうございます。そうだから常々言ってるのは、うん、近しい人間ほど気をつけた方がいいっていうことなんですよね。うん。まあ、言ったら実体のないことで、なんか、喧嘩みたいになってたんですね。うん、そうだね。ね。そうですね。いや、でもよかったっすよ。本当に。まあ、まあ、もうこれも10年ぐらい経ったからだと思いますよ。あと、時代がね、変わったっていうのもあるし、ね。そうですね、時代も変わりましたね。なるほど。まあ、知らないっていう方もね、結構いらっしゃるかもしれないですね。そうだね。そうだね。まあ、でも、そういうことです。はい。でも結構、うん、あの頃からずっと聞いてるって言ってる、言ってくれてる人たちがいるから。うん。うん、そうですね。うん。いや、正直言ってね、俺は、その、洋介以外のことでも、やっぱりあの時のことでもって言いたいことたくさんあるよ。うん、うん。たくさんある。うん、うん。たくさんあるんだけど、でも、俺はなんかその、俺が被害者でとか、うん、前にもね、なんか言ったことあると思うんだけど、うん、俺は何もしてないのに、俺がはめられたとか言う、おつもりはないのよ、うん、俺自身は、うん。うん。やっぱり俺自身が、なんか、総長だ、盲腸だって言われて舞い上がった。うん。もうちょっと、そうだよ。もう本当に、ね、なんかこう、みこしに乗せられたっていう、うん、ところはあったからさ。まあでも、それで言うんだったらなんですけど、はい、私がファンキーさんと初めて会った回って覚えてます？リアルに？いや、リアルじゃなくて、最初、スカイプ会談会というのがいろいろ開かれてたじゃないですか。初めて私とファンキーさんが喋った時覚えてます？いや、覚えてない。覚えてないですよね。何かっていうと、はい、その時、副幹部みたいな人が、私、石川県に住んでて、その時、石川県のその会談やってる人たちが少なかったんですよ。はい、だからまあ、そこのなんか、チームを率いてくれみたいなことを言われてて、はい、私は断ってたんですよね。まあ、でもそのスカイプ会談会があるからっていうので、じゃあちょっと陽介くん来てよって言われて、うん、もう分かりました、じゃあ行きますよって言って行ったんです、うん、そしたらそこでファンキーさんがずっとラーメンの話をしてるんですよ。ラーメン大好きだからね。ラーメンの話をしてる。マジかよ。そうなんですよ、うん、最初それが出会いですね。でそうなんです。あ、じゃあ階段の人というかラーメンの人入りなんですね。ああ、まあラーメン、いや知ってましたよ。だからファンキーさんのことは知ってたんですけど、そう、最初もで、あの、直接喋ったらそこがきっかけですかね。うん、いや、さっきね、陽介さん来る直前にもね、あの、自分の家の近所に美味しいラーメン屋ができてほしくないよね、つって。あ、できてほしくないんですね。あの、通っちゃうから。ああ、なるほど。ちょっと離れちゃう。そうそう、危険って言ってて。歩いて行ける範囲に車輪はダメでしょ。そうそう。歩いて2、3分のところに車輪ができるっつって。ラーメン大好きですよね。うまいね。秋葉原の時に会った時も、言ってたのが、はい、あの舞台上がってですよ、はい、袖に出てきた瞬間、
カロリーゼロのラーメンあったらこれ売れるだろうって言ってた。何言ってんだろうって。レベルから下がってきたばっかりだろに。ええー、と思って。いや、面白い。余裕やな。ちょっとね、気になるのがあるんで、幸一郎さん、はいはい、B 丸が黒幕だったんですか、結局ってあるんですよ。全然違います。ああ、そうではないです。どっちかっていうと、彼女も利用された側ではないかなと、俺は思ってます。正直な話。うん。で、決してその誰が黒幕とか、彼が黒幕とかっていうことではなくて、俺の中での、本当にその、操縦者ってのかな、うんうん、は、実は案外みんなが予想だにしないところに俺はあったと俺は思ってる。後でちょっと話するわ。後でこれめっちゃ気になるじゃないですか。これさすがに。ネットはね、これなんですか。俺、これ、岩さんにはちらっと話したけど、ね。なんだって川崎まで送ってったからね。ああ、うんうん。その間、うん。なるほどね。どぶりコロコロさん。ファンキー中村さんも辛い思いしたんです。辛い思いっていうよりも、きつい思いはしました。はい。だけど、うん、辛いというよりも、あ、なるほどなっていう、なんか自分の中で一つ咀嚼してみて、ああ、あんな風に、こう、ちゃんと、はしご、脚立をかけられた状態であっても、あの神輿に乗ってはいけなかったんだなというのを後で思い知ったというだけで。ただ俺はやっぱりそれによって迷惑をかけた人たちが少なからずいるので、そこにはきちっとした形で、俺が生きてる間、動ける間に謝りに行きたいなと思ってますからね。うん、でもやっぱりその階段地方自治体って悪いイメージを持ってる方が結構いるんですけど、うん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 、実際今の基礎を作ったのはあれなんですよ、うん、全国でいろんなところで階段イベントをやるっていう基礎を作ったのはまさにあれなんですよね、うんうん、発端で振り返っていくと、うんうん、これは結構本当古くからやってる人間は絶対あれだったよねって話になるんです、うんうん、それまでっていうのはやっぱ全国各地でやるなんてのは考えられなかったんで、うん、そういうところでいろんな、その別にファンキーさんが出なくても階段イベントやってたしっていうのが始まってったのは階段地方自治体の最初の始まりだったと思うんで、だから、俺はまあ、そのちょっと悪い面もあったかもしれませんけど、今に続くいい面もあるっていうのはすごく思うんですよね。なるほどね。うん、まあでも組織が大きくなると、いい面と悪い面も当然膨らみますからね。そうですよね。それは。うん、だから俺が常々言ってたのは、その階段地方自治体はファンキー中村のファンクラブではないからねってことはずっと言ってたわけで、うん、あくまでもその階段全体が盛り上がればいいわけで、例えばあの頃から割とそのプロでやってた人たちって、まあ、妻名田真美さんだったり、相良金斗さんだったりって、他にもいたからね。そしたらその、そういう人たちがどっかその公園に行った時に、一人じゃ行きづらいなって言った時も二人だったらいけるでしょって。うん、誰がそこで講演やろうが、その階段という名のもとに人が集まることができる環境を作ろうよっていうことだったわけだね。うん。その思いはね、いまだに変わらないからね、俺は。でも、あそこで失敗だったと私は思ってるのは、うん、ファンキーさんのファンクラブの中に階段地方自治体を作っちゃったんですよ。最初。そうですか。そうですよね、あれ。最初、ファンキー中村ファンクラブっていうのがあったじゃないですか、うん、ミクシーに。違う、ファンクラブじゃないの。あの、ファンキーアワーの、ああ、ファンキーアワーの、あの、コミュニティを立ち上げたの。その中に、そうですね、グループみたいな形で作っちゃった。できちゃったんですよね。だから、大元と、そう、後から入ってきた人の感情がずれちゃうんですよ。あ、なるほどね。だから別にファンキーさんが好きで入ってきたわけじゃないんだけどっていう、その階段地方自治体の思いに入ってきた人と、もともとこのファンキーアワーが好きだった人の感情がぶつかっちゃうんですよ、そこで。なるほど、なるほど。それはあったと思うな。そうなんですよね。だからこう、聞いてても、いろんな話聞いても、でも、もう私は最初の成り立ち知ってますから、でもあれって最初ファンキーアワーのあれから始まってるよねっていうのを思ってたりすると、いや、俺別にそんなの興味ないからっていうのがいたりすると、やっぱその中でぶつかっていくっていうのはどうしてもあるだろうなっていう。なるほどね。そうか。ただね、例えばだよ、例えば俺がどんなに、例えばそれが極悪人だったとしても、あのやり方はないわと俺は思ってる。それは周りのあの時のその落とし込み方っていうのかな、
それは俺人としてどうなのっていうのは、俺は未だにやっぱりその部分だけは譲れない部分で、やっぱりどうしても。じゃあ今だからこと聞くんですけど、うん、私がファンキーさんを追い出したやつっていうのは、あれはまだ許される範囲なんですか？追い出したやつ？あの、バルワールドの一件です。うん、ダメだよ。あれはダメですか？あれは。いやいや。あれはダメなんです。まあ、だけど、はい、まあ、全てをひっくるめてね、全てをひっくるめて、はい、正直言うけど、本当に二段落ちでもって、俺本当に、あれと思ったからね、はい、あ、地獄の底にもう一つ地獄があった。地獄の底にもう一つ地獄があったっていう。いや、でも、これ放送の前で言ってたんでしたっけ？だからもうその状況になってから這い上がってきたわけじゃないですか、お二方で。いや、だから、うんうん、私、ほら、いろんな人に言うんですけど、ファンキーさん見習ってよっていう。別にそのみんなとつなるんでなくても、一人というかもう二人のワンチームで成し上がってきたわけじゃない。だからあれがある以上は、別にみんなでこう、いつもと同じメンツでやらなくたって、やってりゃちゃんと成立するよっていうのは結構いろんなところで言ってたんですよ。うわ、嬉しい。そう、ちょっとゴーストコンテンツの株上がるじゃないですか。いやいや、ほんとゴーストコンテンツすごいと思いますよ。いや、嬉しい。もっと広まれ。ありがたいね、本当にね。もっと広まれ、ゴーストコンテンツ。ライデン F チャンネルさん、ありがとうございます。ナイスパー。ありがとうございます。当時、ファンキーアワーで、イタコさんやアミーさんなどを知り、無料で階段つけるのも、初めて知りましたね。なるほど。イタコさんは俺にネットラジオを教えてくれた人なんでね、もともとね。彼は俺のことを随分と誤解してるようだけど、俺は別に彼に対してのあれはないですよ、恨みは。恨みはないけど、間違った情報を拡散するのはやめてもらいたいよね。俺がなんかもうとにかくその、もう金金金で、その金をむしり取っていくであるとか、うん、何が何でも例えばその決めた金額もらわないともう、なんだろう、その、声やらないとか、そんなこと言って俺一回もねえから、そんなこと言われたってやついたらちょっとこう手挙げろよ。絶対ないから、本当に。まあでも、結局みんな、皆さんあれですよ、憶測をいろいろね、なんか予想するのはまあまあ、勝手っちゃ勝手なんですけど、うん、結局は、その物事全体の関わった人全員の意見聞かないと、本質は見えてこないので、なんかあんまりいろんなことを言うのやめましょう。ね、うん、そうだと思いますよ。まあね。うん。だから俺は何かでもって、だったら、それこそちょっと真相を突き詰めたいので、どこどこのライブ出てきてくれって言うと、行くよ、俺は、うん。全然行く。うん。うん、相手全員聞いても行くわ、俺、一人でも。いや、それは売れますよ。パシャ、どうすか？それは。どうですか？売れますよ。やるのは賛成です。やるのは賛成です。それは盛り上がりますよ、それは。盛り上がると思います、本当に。あと本人たちの意思しそうですね、そこはね。流れとか。だと思います。うん。あ、常さんありがとうナイスパー。ありがとうございます。お疲れ様です。とりあえず良かったです。うん、これから、お二人一緒に階段階で暴れ回ってください。暴れ回っていいんだ。うん、当事者全員に聞いてもみんな見方違うと思いますよ。そうそう、その通りです。全然違いますからね。その通りです。全然違うと思います。だから問題なのはね、じゃあその当事者ってどっからどこまで言うかなのよ。うん。うん。そうです。うん、正直、その、いや、ファンキー長村ひどいやつなんだよ。本当にとんでもねえ野郎だから、もう水面下で何をやってるか、今から教えてやるからって言って、嘘情報を叩き込まれて、そんなやつなんですか、わかりました、もう金輪際もあいつとは付き合いやめますってやめてったやつ、それも当事者なのか。まあまあまあ、そうですね。でしょ、だからそういう人たちが実はここに戻ってきてるさ、続々。うん、うん、だから俺としては別にその人たちを恨むこともなければ、やっぱりその一つのね、その本流があれば本流の方に乗っちゃうんだからさ、うん、ねえ、笹舟なんてのは。そうですね、だからそれはしょうがないことだと俺は思うよ。うん、これそもそもなんですけど、人間全般なんですけど、はい、
なんで自分で確認もしてないのに言われたことを鵜呑みにするんですかね、みんな。いやー、それは自分の目で見てこいよっていつも思うんですよ、僕。いや、そうですよ。なんでなんですかね、人間の弱さなんですか、ね、いや、でも、これは多分、なんでそれを認められなかったかっていうと、私がまだ、その両方に聞いて、これはこっちはこう言って、こっちはこう言って、だからこっちの成功性取れてる部分だけは合ってるでしょっていうやつを出してたんですよ。うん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 、でも、二十歳そこそこだったんですよ。はいはい、だから他の人たちはもう30、40とか言ってる人たちなんですよ、うん。そんなやつの話を聞くかいっていうような気持ちもあったんじゃないかなって、今になって思いますよ。感情的な部分で。うん、感情は、ね、あったんじゃないかなと思いますね。うん、まあ、いろんな思惑があるんでしょうけどね、うん、本当に。ああそうですね、難しいですからね、うん、そうね、うん、もうコスコンでファンキーさんが復活して嬉しかったってやっぱ思いますしね、うんうん、いや最初はねよく本当そういうご意見はいいただきました。あの本当に最初の最初はコメントできないように設定してたんですけど、うん、そうだね、最初ね、最初の頃はね、確かにそうだったね、途中からコメント公開して、はい、やっぱいろんなそういうね、うん、嬉しいご意見いただきましたよ、うんうん、ユウさんありがとう、ナイスパーです、ありがとうございます、ありがとうございます、いろんな歴史があっての共演は感慨深いですね、ありがとうございます、うんうん、いやなんかあのスーパーチャット読めてない方もいらっしゃると思うんですけど、ごめんなさい、皆さんありがとうございます、ね、ありがたいわ、うん、ね、そう、あ、1000人超えましたね、 ありがとうございます、やったー、4桁嬉しい、久しぶりだね、4桁 ね、うん、うわー、ファンキーさんの横に陽介さんいるだけで嬉しいです、まあ、こんな日が来ると思わなかったですから、いやいやいや、しかもこの男、今日オレンジ止まっていくからね。そうですね。そうなんですね。おー、いいじゃないですか。ちなみに、こないだのライブで、まあ、誤解が解けたっていうことなんですけど、はい、どっちからどういうふうに何を言って解いていったんですか？ああ、それで言うと、多分、はい、戻ってきた時に、うん、私、ファンキーさんに DM してるんですよ。うん、ああ、はいはいはい。ああいう写真とかをばらまいてしまって大変申し訳ありませんでした、うん、いやそうね、ああいう写真の問題なんだよ、そうなんですけど、いやその真偽が問題なんだよ、実は真偽が真偽、うん、まあ後で話すわ、まあそういうことを送ったらいいよと、もうすごい歳月も経ってるし、うん、もう今のだったらもう水に流そうよみたいなのがあって、あ、もうそれがだからもう2年か3年前ですよね、もう2年ぐらいだったんですね。そう、なんか機会があったりしてなんかやりたいねって話はちょっとあって、うん、なかなか機会がないままっていう感じでした、ね、そう。で、そろそろ登録が1万になるので、その時を一緒に迎えるのはファンキーさんだと思ってますって言ってくれて、送ってくれたんだよ、はい。でも、あ、こいつはまた何かを企んでる。まあまあね。聞きましたよ。だから、その気持ちはまあまあ。サンキューさんいたじゃないですか。うん、言ってましたもん。ファンキーさんが、今日、せっかく秋葉原の時ですよ、うん。せっかく来たのに、洋介さんなんか仕掛けてないですか、大丈夫ですかってサンキューさんにずっと言われたんですよ。しないっすよ、ここまで来て。何があるんですか、今更みたいな感じで。どうですか、すっごい心配してましたよってずっと言ってたんで、いや、心配というかね、はい、うん、またそこと思って変な修羅場になるのは嫌だなっていう、うん、いやでもやっぱ警戒はしてましたよ、ライブ前、はいはいはい、僕にもね教えてくれてましたけど、はいはい、警戒はしてましたけど、まあ、何が起こっても YouTube で全部話しちゃえばいいんすよって僕は言ってたんですよ、結果ね、うん、無事こうやって戻って、うん、本当にいい結果になってよかったなと思ってますけど、ね、3年前からずっとこうやって嫉妬してお菓子食べたいって言ってるわけですから、嫉妬に押すよね、過去の話をほじくり言って返すことはないですよ、うん、今更、いやよかったですよ、本当に、うん、よかったよかった、これ小生行きさん、はい、ネットを見て感想としては山本さんが嫌いなのですが実はいい人だったのですか、ネットはデマですか、私は嫌な人ですよいい人ではないですか、いい人悪い人言ったら俺と悪い人だからねそのざっくりした概念いる、そそう、ね、いい人か悪い人か、まあ、だから私普段思ってるのは面白いと思ってくれてるときは見てもらってて、うん、もう飽きたなと思ったら離れていくでいいと思ってるんですよ。あ、そうですね。うん、だからまあやってればまたいずれ戻ってくるでしょ、暇な時がっていう、うん。それは大事かなって思ってるんで。それがでも正解かもしれないですね。うん。うん、まあな、
これがテレビ番組だったらね、いつでもこう受け入れられるような、みんなにこう、うん、万人に受け入れられるような番組を作りましょうってのがテレビだから、うん、でもね、やっぱりネットの世界はそうはいかんもんね。そうですね、そんな必要ないですしね、うん、別に YouTube は。川口優太さん、ありがとうございます。ナイスパー。今回マジで神回です。10年近くのモヤモヤが晴れました。ちなみにバロンさんとは交流ありますか？俺はもともと交流ないから、俺は、うん、あ、ボルトさんどうしてるんですか？ボルトさん元気だよ。あ、元気なんですか、うん、ボルトさん。いや、そこはずっと聞いてたんですよ、うん、ボルトさん元気なのかなと思って、うんうんうん、ああ、よかったですまだ帽子やってるんですか？いや、今はね、輸入物のそういった仕事がすごい忙しくて。へえ。いや、まだ元気そうだな。うん、元気元気。あ、できれば和解する前にガチンコでプロレスしてほしかった。これちょっと面白かったかもしれないですね。そうっすね。もうお互いで連絡取って、はいはい、こういうふうに喧嘩しようぜっていう。はいはいはい、それからの和解。ああ、ほんまやな。いや、でもそれはやっぱり難しかったんじゃないですか。10年しんどいですもんね、ええ、うん、確かにそうだ、しんどいしんどい。ん、なんだこれ、黒は GG ですかって、なんだなんだ、ん、黒は GG ですかってなんだ、意味わかんないな。陽介はいい人ではありません。陽介がいい人なわけがない。だめですね。売り方は成功してますね。やっぱいい人で売っちゃうと、うん、なんかちょっと悪い面が見えた瞬間に崩れるじゃないですか。うん、そうですよ。だから私、基本的に悪い人っていうのでやってますから、うんうん、いや、苦しいとかですよ、いい人でやるって。うん、もうちょっとした些細なことですらやばいっていうことになるじゃないですか。そうそうそう。うん、悪い人は空き缶捨てるだけでいい人なんですよ。あ、そうですね、ちょっと落ちてるやつ、落ちてるだけでっていう。陰徳を積むというね。だプロモーションとしてね、はい、そう、うまくいってるんですよ。そうですね。みじりんさん、ありがとう。ナイスパーです。ありがとうございます。石川哲也さんもありがとう。うん、元天敵同士で今同じ番組で笑い合ってるのはなんか素敵。うん、ありがとうございます。うん、で、さっき言ったプロレス、がこれどっちなのかな、本当のリングの上のプロレスって思ってらっしゃるのかしら。なんかそれ風に言ってるだけか。本当のリングの上でプロレスやってからじゃないですよ。違いますよ。お互い分かった上で喧嘩するっていう、やり取り、ね、はい、分かってらっしゃったらごめんなさい、僕の余計なあれです、うん、いやでも階段の世界でそれやるとマジに捉えちゃう人もいるんで、あ、難しいっちゃ難しいですよ。そうだね、はあ、割とみんなマジだからね、捉え方がね。だから例えば本当に顔も知ってて、うん、オラみたいな感じで言い合ってても、うん、いや、ちょっと喧嘩やめてくださいって止められるんですよ。あ、そうなっちゃうと、うん、死んじゃうじゃないですか。我々もそれをわざとやってるのに、ああっていう感じに、ね、ネタにマジでやられるとね、全部死んじゃいますからね。うん、いや、でもだいぶ盛り上がってきましたね、今回のライブ。そうなんか いい感じですよ。そうだね、あったまってきてます。ジャスト。あ、ジャスト。うん、藤井さん、1003さん、ありがとうございます。ありがとうございます。陽介さん、実家で、霧の箱を見つけた時の話をお願いします。霧の箱。ああ、はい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 。行きたいです。急な階段ですけど。はい、ちょっと、うん、ぜひ、鼻かんでも大丈夫。ああ、いいね。ティッシュ。あ、ようか。あ、いいですか。うん、すみません。ちょっと、画面がいい。花粉だろ、こっち来たら。いや、花粉だと思いますね。あ、ゴミ箱、ここ、どうぞ。矢原ひろみさん、ありがとうございます。ナイスパー。ありがとうございます。結局、プラスやマイナスを問わず、人間に厚みを持たせるための学びを得るための必然だったのでしょうね。いいことやなぁ。ねえ。いいこと言う。コズタンさん、10年くらい前から某 DVD でファンキーさんの階段を初めて聞いて衝撃を受けたんです。名前も覚えてなかったんですけど、覚えててくれよ、1年前くらいとあるところでゲストでお話しされてるのを見て、やっと見つけたって速攻でボスコン登録して、うん、ほぼほぼ毎日聞いてます。何があったか知りませんけど、今こうしてお話聞かせてもらえるのがありがたいです。ありがとうございます。ありがとうございます、さあ、じゃあその霧の箱の話、霧の箱の話ですね。ぜひお願いします。
木の箱の話、急に来ましたね。急にグッとこう戻されましたからね。私の父親が、遺品回収の仕事をしてたんですよ、もともと。で、もともと私の実家っていうのは農家とかもやってて、もう結構土地が広かったんです。で、もともと牛舎だったところに、その焼却炉を作って、遺品回収をこうしてきたものをそこで焼くっていう仕事をやってたんですよ、父親が。大変だな、それ。いや、そうなんですよ。いや、でも今は、これ一般化してきてると思いますけど、当時、20年とか30年ぐらい前、20年ぐらい前ですかね。だから全然やってる人いなかったんですよ。で、それをやってた時に、もともと実家が牛舎とかそういうのを改造して作られたってこともあって、で、日中燃やすことができなかったんですよ。結構クレームが来ちゃうから、もう煙が出てるってので、もう火事じゃないかみたいなことを疑われてっていう、ちょっとトラブルがあったんで、夜じゃないと燃やせないっていう行政との話し合いにもなってっていうことになって、わざわざ家からその牛舎のところ、実家まで夜帰ってたんですよ、1週間に1回ぐらい。で、その頃、もう両親が離婚しちゃってて、私は母親の方にいてたんで、父親の方には妹だけがいたんですよ。はい、で、たまにお互いの家を交流するぐらい、別に仲が悪くなったっていうわけじゃなくてっていうので行き来はしてたんですけど、その妹がいつも父親にその農家の実家に連れて行かれるのを嫌がってたんですよね、やたらと。で、ある日、神妙な顔して、私にもうまだ4つ下だったんですけど、だから小学校6年生か5年生ぐらいの時に、まだ私中学校2年生だったんですけど、うん、お兄ちゃん、この日だけは絶対についてきてって言うんですよ、電話で。うん、え？って嫌なんだけどって友達とも遊びたいし、なんでそんな田舎にいて、携帯も使えない、電気も使えない、そんなとこ行きたくないよって言うんですけど、もう妹がもう絶対来てほしいって言うんですよ。もうそこまで言うんだったら分かった、じゃあ一緒に行くよって言って、まあ、父親について行くんですけど、もう山の中にあって、それこそ、もうテレビの電波も悪いし、携帯の電波もつながらないしで、まあ、行ったら行ったで、あの祖父母もいたんですけど、もうただただやれこれくれ、やれこれくれみたいな感じで、もうとにかくご飯ばっかり出てくるんですよ。でもそればっかり食べてたら、もう夜の8時ぐらいだともうすることないんですよ。で普段はもう11時とか12時に寝るのに、もうすることないから寝ようみたいな話になって。で、妹とその新客間ですね、2階の客間に行って、布団を引いて寝るんですけど、まあ寝れないわけですよ。そんな早い時間から。いやーって思ってると、横で妹が、いや、最近学校でこんなことがあってみたいなことを言ってくるんですよ。一緒に住んでなかったですから。はい、まあそうなんだって、ただただ話を聞いてて。で、そうなると10時とか11時になるたびに、下の1階にある大時計の時計の音が、ボーン、ボーンってその回数を知らせる音になるんです。で、ああ、もう10時になったな、11時になったな、みたいな。で、妹と喋ってる時に、12時になるぐらいの時に、1階の玄関の扉ガラガラって開いて、あ、父親が焼きに行ったんだろうなっていうのが分かるんです。うん、で、妹が、ああ、なんか、ここあたりくらいからなんだよな、みたいなこと言ってると、うん、え？って思ってたら、お互いこうベッドというか、布団の上にこう横になってたんですよ。うん、そしたら、床の下から、ふーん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 ってメリーさんの羊のオルゴールの音が聞こえてきたんですよ。オルゴール？はい。え？と思って。いや、一階にメリーさんの羊のオルゴールの音が流れてくるの聞いたことないと思って、なんで流れてるんだろうと思ったら、ほら来たって妹が言うんですよ。おう。これ、来るたび鳴ってるの。おう。でも怖くてしょうがないから来てほしかったんだって、その時言われるんですよ。おいや、こんなのどうせ下でなんか鳴ってるだけだから、見てきてやるよって言って、下に降りていくんですけど、うん、ガチャって開けたら鳴ってないんですよ。一回。うん、あ、でも確かに鳴ってないなって。ちょうどリビングの真上が寝室なんで、なんでこんな鳴ってないんだろう。あ、もしかしたらもう消えたのかなと思って上に上がると、やっぱり鳴ってるんですよ。うん、とかつまりその床と間にこう天井の隙間とか、うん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 、そこに置いてあるんだとしても1階で聞こえないのは不思議じゃないですか。そうね、なんだこれって思ってたら家の周りをザッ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 ってなんかこう砂利道を歩く音が外の音で聞こえてくるんですよ。うん、でそれがすごい数になってくるんです。ジャッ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 って、え、これ何、山の中だし、人なんかそんな来るわけないし、もし電気も何もないところで歩けるわけないし、でも真っ暗なんで、なんだなんだと思ってて、妹が、いや、これ毎回来るの、これが。もう毎回来るのっ
ってなって怯えきってる時に遠くの方で飼ってた犬の放し飼いだったんですけど、ワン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 って吠えてきたんですよ、うん、でその足音がザザザザザザってすごい逃げるかのように逃げてる、うんうん、で遠くの方で仕事をしてる人が何やってんだっていう声とともに犬がそのまま戻ってくるっていう声が聞こえてきて、うん、いやこれまずいでしょうと思ってたら二人とも寝ちゃうんですよ。おとなしくなったなっていう、オルゴールの音も消えたし、で翌朝になってそのじいちゃんばあちゃんと父親に、え何このオルゴールの音って泣いてたけどなんかあるのって聞くと、いやもう何もないよ、ないぞ、寝てるの夢見てんだよって全然もう取り合ってくれなかったんですよ、うん、でそれから1週間も経たなかったと思うんですけど、うん、急に祖母からだったと思うんですけど、父親に夜中電話かかってきたって言うんです、うん、牛舎が燃えてるって、もう全焼してるから今すぐ来てって言って、父親も夜中飛び出してって行くんですけど、もう着いた頃にはもう牛舎全体、その焼却炉として使っていたところがもう燃え尽きちゃってて、うん、もう焼却した後でももう全部もう全焼しちゃったみたいな感じになったんですよね。で、まあ、手伝ってほしいと片付けに、うん、ちょうど土曜日だったと思うんで休みだっただろうって言われて、もう行くよって言ってついて行ったんですけど、もう本当に跡形もないぐらい もうポロポロの炭になっちゃってるんですよ、うん、ああここだったのになみたいな。でもそれまで焼却炉の場所になぜか父親は絶対に足を踏み入れるなって言われたんですよ、うん、気になるじゃないですか、何やってんのかなみたいな、うんうん、でも近づくことでこんなとこ来んじゃないってすごい怒られてたんですけど、もう全部なくなっちゃった以上は、あ初めて行けるなと思って、その片付けをしながら、うん、あその焼却炉あったところにバッて行ってみたら、父親が立ってるんですよ、焼却炉のサイロだったところの跡地の上にこうやって、うんで、うん、背中だけ見えるんですけど、なんかこう背中の後ろ姿がなんか持ってる姿がこう立ってるんですよ。何やってるのって後ろから声かけると、ああいやこれなんだけどさって言って見せてきたのが霧の箱なんですよ、うん、すごい綺麗になった箱、うん、でも周りも全部焼け落ちちゃって炭だらけなんですよ、うん、その箱どこにあったんですよ、この焼却炉のど真ん中にあった、おかしくないかって、全部燃え尽きちゃってるのになんでこれだけ綺麗に残ってるんだよ、うんうん、ちょっと貸してって言った、私がなんか開くんで、うん、パカッと開けたらあのメリーさんの羊のオルゴールの音が鳴るんですよ。おお、ふんふんふんってこの音だよ、あの毎晩毎晩行ったら聞こえてたって妹がしたやつって、これこれこれ、えこれ父さんどっから回収してきたって言ったら、こんなの回収してきた曲ないぞって言って、そのままそれを持って父はどっかに行ったっけ、その箱の行方は分からないんですけど、多分どっかで処分してしまったんだろうなと思うんですが、それがきっかけだったのか分からないですけど全焼してしまったっていう、そんなお話ですからね。全焼して綺麗なまま、あそうだ残ってるんです、言うの忘れたんです、はあはい、そんなことになったら大体火元を調べられるわけですよ、焼却炉が、うんはい、大体焼却炉が火元だって思うと思うんですけど、うん、山の上にある農家ってもう今がなくなったのかもしれないですけど、湧き水をこう汲んでるところがあるんですよ、うん、でああいうのって基本出しっぱなしにしとかないと濁っちゃったりとかするので、うんうん、基本出しっぱなし、ちょろちょろちょろでもいいから出しっぱなしにしとくんです、うん、でそこがこう昔こうなんかこう洗い物とかするようなところとして用意されてたところだったんですけど、そこって基本湿度がすごい高いんですよ、はい、水出しっぱなしだし、うんうん、そこが火元だって言われたんです。え水辺が、はい、水場が、だからそんなところ燃えないでしょっていうところなんですけど、ただそこがどうやら出火原因だっていうので不思議だよね、これなんでっていうのも結局は明らかにならないまま、だからもしあるんだとしたら誰かが来て放火でもしない限りはならないんですけど、もし放火するにしてもあまりにも山の中だし、来たら車でしか来れないしで分かるはずなんですよね、祖父母もいるしでっていう、それは未だに分からないっていうことですかね。放火だとして放火犯が自分のアピールのためにオルゴールを置いていくって考えても焼け落ちるまで待たないとダメですもんね。そうですね。ずっと、うん、あそろそろかなってポンって置いても危険すぎるから、うんうん、そうだね。でも燃えてる時には祖父母は気づいてますから、あ誰かいたら分かるって話ですし、うんうんうん、いやー不思議です ね不思議な話だね。そうなんですよ。小前さんありがとうございました。ありがとうございます。ネットラジ初期から聞いていたので今日この配信は嬉しいです、うんね、ありがとうございます。
水場が出火原因って何なんですかね。本当に。まあでもそれがきっかけで、もうその遺品回収の仕事はできなくなるっていう。もう全部仕事道具が燃え尽きちゃったんで。あ、なるほどね。ひよこまみさん、ありがとうございます。スパー、ありがとうございます。いろいろ大変なことが終わりだったんですね。いろいろね。そうですね、いろいろね。ちょこちょこ女性の声が聞こえますが、シリさんでしょうか。いや、何も喋ってないですよ。ないです、ないです。マジか、女性の声ですか。それは全然こっちでは聞こえないね。そうですね。あれ、これは何ですか、この間見に行った時の話しないのって。え、何ですか、何でしょう、この間見に行った時の話。何の話ですか。何でしょう、わからない。それだけ来てるんですけど。わからない。なんか見に行ったんですか。ああ、はい。もう今では、そこの実家は、まあこれ結構いろんな話があって、もう父親がまずおかしくなっちゃったんですよ。その仕事がなくなっちゃったのかわからないんですけど、はい、その後警察に2回も逮捕されて、刑務所にも2回行くっていうことになるんですけど、この2回目の逮捕された時にどこからともなく現れた女性に引っ掛けられて、はい、その人に連れられて宗教団体の教祖みたいな感じになっちゃうんですよ。でお父さんだそうです。でその相手がなんてその刑務所に連絡の手紙を送ってきたかっていうと、私はアマテラスですと。で、あなたはスサノオの生まれ変わりなので、私と一緒に世界を救いましょうっていうような手紙が届いて、本当にそれを真に受けちゃって、ついていっちゃったっていう話があるんですけど、まあ祖父母もそういうことがあって、父親がものすごくみんなに迷惑をかけたということも、お金の金銭的なこともあって、まあ家とかも手放さなきゃいけないとか、いろいろなものがあって、結局その元々住んでたその旧社があったところの家は引き払うことになったんですよ。うん、で、そこの場所自体は別に私も当時行けたんですけど、はい、その話、木の箱の話とかの場所はここでこうでって説明をしながら生放送やったんですよ。で、あれは冬だったんですけど、まあ、冬に行って、実はそのこういう場所でこうがこうでって言って、そこの場所まで誰も住んでないんで、道路のとこに車を止めて、もうここぐらいまで埋まる中、こうやって道をこうやって乗り越えながら雪の道を通り過ぎて、2月だったと思うんですけど、行ってなんとかそこにたどり着いて放送やったんですよ。寒中じゃねえか。いや、そうなんですよ。もう本当に死ぬ思いをしながらたどり着いてっていうのでやった時に、この2階の説明して1階降りて30分間の放送だったんですけど、うん、じゃあそれではそろそろ終わりますって言った瞬間、バタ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 って生放送中になんか急に窓ガラスの窓ガラスが、しかも部屋の中の内部の窓なんですよ。一応北海道だって、あの風除室みたいなのがありますけど、内窓が全部バタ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 ってなって、うわえってなるんですけど、まあでもなんかもう なんですかね、私の感覚的にはコメント欄でもなんだ今の音はみたいになってるんですけど、なんだろうねと思ってこうやって全部確認しに行くんですよ。こうやってなんだなんだなんだみたいな。で、誰もいないし、まあ風でしょうねっていうことでそこでは終わらすんですよ。ただその後その家1週間後ぐらいに全焼するんです。ええ、また全焼。はい。で、そこに行くまでの道のりってもう車が入れないので、遠くの方でなんか燃えてるぞっていう通報があるんですけど、消防車入れなかったんですよ。道がもう除雪されてないから。だからなんとかもう時間が経ってから行った頃にもうほぼ半壊というもう全壊状況みたいになってて、でその場所の鍵を借りて入ったのって私だったので、疑われたんですよ、放火したんじゃないかって。でいろいろ出火元を調べてみた結果、トイレが出火元だったっていうんですよ。トイレ？そうなんですよ。また水じゃないですか。そう。で、私、こう、まあ、ちょっとまあ話がこういっぱいあるんで、温、はい、濁するかもしれないんですけど、かいつまんで言うと、うん、私の曽祖父が、うん、地方になったっていうふうに言われたきっかけが何かっていうと、うんうん、自分の家をトイレで燃やそうとしたんです。この家は燃やさなきゃいけないって言って、そこで火起こしをして燃やそうとしてたのを、私の祖母に見つかって、はい、あんた頭おかしくなったんじゃないのって言って、うん、老人ホームに入れられちゃうっていうきっかけがあるんですけど、まさにそこが火元なんですよ。
でそこに行った時にもここのトイレがその話であったそあの祖父曽祖父が火起こしして焦げてた跡なんですよねみたいな感じで言ってた場所がまさに火元だったっていう。いや火起こしって本当にこの火起こしの。そうなんですよ。そう。もう80とか超えた時代の時だったと思うんですけど、こうやって火起こしをしてたんで、煙がもくもくもく出てる時にたまたま祖母が帰ってきて、何やってんのっていうのに気づいてっていう。で、まあそれで、そんな雪山の中に入ってたの私しかいないっていうので疑われるんですけど、はい、ただ、1週間経ってるんですよ、私が行ってから。で、雪道の足跡も1個しかないんです。だからもし仮に行って戻ってきた足跡しかないものを、またそこと同じ道を行って戻ってくるっていうのは不可能なんですけど、ただやっぱりそこのもともと管理してた人は私が燃やしたんだろうっていうふうに疑ってきたので、ちょっと裁判みたいな感じになって、で私はそこの家の、まあ、燃やしてしまったっていうんであれば、ちょっとその撤去費用とか全部もろもろ持ちますよってことになってたんですけど、いやもう訴えてもこれはもう、その土地もそのものの値段もうんぬんかんぬんみたいな話になったんで、まあ、実際に裁判を起こして、うん、でも裁判にもなってで結果的にどうなったかというと私がもともと刑事して払いますよって言った金額よりも随分抑えて落とされることになったっていう、うん、でまあ向こうの方がちゃんと最初からこれ出しますよっての聞いてくれてたらよかったのになっていう、うん、どんな結末にはなってるんですよね。なるほど。1週間時間差で燃やすのってかなり難しい。難しいですよ、うん。しかもそこ電気も何も通ってないんで、うん、確か、うん、そうだからその私が入ったからといって漏電してっていうのもちょっと考えにくいっていう、うんうん、この家は燃やさないといけないんだっていう発言も気になりますよね、うんうん、しかも同じトイレなんでしょ、ね、何を見たんですかね。笠井孝明さんありがとうございます。ナイスパーコメントにナイスパーって書いてあります。ありがとうございます。ナイスパーって書いてますね。ありがとうございます。なんか女性の声が結構聞こえたみたいですね。怖いね。なんだ。梅酒のソーダ割りうまいって書いてましたコメント。梅酒のソーダ割り。いいですね。はい。飲みながらのね見てくださってるんでしょうね。うん、嬉しいですね。リラックスして。堀ちゃんありがとう、ナイスパー。今夜ワイルドターキー8年をロックでやりながら拝聴させていただきます。ありがとうございます。ワイルドターキーって、うん、甘いですか？いや、甘くはないかな。まあ、うん、バーボンはバーボンなんだけど、うんうん、俺は、そう、やっぱりその8年もとのライっていうね、うん、グリーンのラベルのやつがあるんだけど、うん、それが好きで、うん、美味しいですか？うまい、うまい。すごい経験いっぱいだねって。ねえ。ほんとそうですね。すごいですね。だよ。そうですね。1031年の方ですね。ありがとうございます。ありがとうございます。そうですね。だから、このコメントにもコメントありますけど、うんうん、犯人は陽介ってめっちゃ言われましたからね。その火をつけて燃やしたらお前が犯人なんだから自首しろってめちゃくちゃ当時コメント。いいから自首しろって言ってありましたけど。電気が来てないんじゃねえ。なんか台湾もねえ、あれだし。ね。たこ焼き作って食べながら酒飲んでみたいな。ないねえ。たこ焼きいいよなあ。自分の誕生日にこんな神回が見られるなんて感激です。あ、お誕生日おめでとうございます。ナイスパ、おめでとうございます。素晴らしい。面白いねー。ねえ、もし興味にね抱いた方は、恐れ知らずというチャンネルやってますので。そうです。階段恐れ知らずさん。チャンネル登録よろしくお願いします。よろしくお願いします。洋さんにしても、ね、モリさんにしても話面白いからね。うん、ね、多分、3人とも色が全然違うんで。面白いよな。なんですよね。先月来てくださった岩尾さん、岩尾会議スキーさんと同じグループです。ね。はい。そうです。マリリン、なんだよ。女性の声と鈴の音が聞こえる？鈴の音はやばいって聞きますよ。ほら、ズズメロさん、私もイヤホンで聞いてますけど、聞こえてますよって語るよ。いや、本当にね、本当に尻も何もなってないの、今日は。なってないです。
いや、ちょっとでもね、今日に限ってはね、ちょっとね、ファンキーさん、怖いですね。ちょっとね、そう、今日はね、ね今日は、怖いな。何が起きてるのか。なんで怖いんですか。怖いな。何が怖いんですか。いや、やっぱじゃあこれ、三宝六も一個食べてもらって。食べましょう、食べましょう。甘いもんでね。そうですね、甘いもん食べてもらって。いっぱいある。そうですね、これ。ありがとうございます。ありがとう。はい。みんなで食べましょう。ちょっとね、せっかくいっぱいあります。三宝六うまいよ。ええー。これ美味しいですね。そう。北海道にいるとなかなか買わないんだけどね。そうですね。あんまりあの北海道にいると買わないですよ、自ら、これは。ねなんとかのメーカーとかって地元のお菓子って買わないよね。買わないですからね。そうですね。うんまあ、だから多分東京の人が自らひよこ買わないようなもんだから。ひよこと鳩サブレは買わないと思います。買わないですね、僕、この間そういえば、自ら埼玉メーカー買って食べてみました。あ、そうなんですか。はい、食べたことなくて。何型彩花の宝石ってやつと、うん、あと、十万石まんじゅう。十万石まんじゅう食べた美味しかったでしょ？美味しかったです。しっかり美味しかったです。十万石うまいんだよ。ね。うん。確かに。あの、駅に売ってましたね。ああ、美味しいですよ。うん。いただきます。じゃあ、洋介さん、これの、どんな感じかコメントちょっと今言ってください。いや、もうしっとりして美味しいですよ。うまいかーイエーイ、うん、!2 回目ですもん、しっとりして、これ。うん、みんな聞こえるって言ってる。マジで。マジで、この現場には何も聞こえないです。うん。うん。うまい。うますぎるって。十万石まんじゅうの CM 来ましたね。ずっと喋ってるって書いてあるな。え、嘘。気持ち悪いな、なんだよ。マジっすか。はい、言っちゃうか。ああ、言っていいと思います。うん、はい。何ですか。実はですね、うん、いつもこの、ライブって、うん、ライブ配信8時からやるでしょ。うん、その前にね、俺ね、この、パチ君の家に1時半ぐらいに来るんですよ。うん、で、通常版の収録して、うん、その後、ライブに挑んでるね。うんはい、でいつもはだいたい6本か7本ぐらい撮るんだよね。そうですね。それがね、今日はね、1本でした。1本でした。もうお分かりですか？何を撮ったか、うんうん。さあ、お分かりでしょうか。何を撮ったでしょうか。回答はスパチャで。スパチャで、スパチャじゃないと。こういうのダメです。なしですか。ダメですかね。ごめんなさい。1本だけ撮ったってことなんですね、うん。普段は7本ぐらい撮ってるにもかかわらず、うん。そうです、正解者多数の場合は、スパチャの金額が一番多い人が正解です。だから怒られんな。ほんまに怒られんな。そうですね、それは。ごめんなさい。嘘です。うん、ごめんなさい。なんだろうね。うん、複数人の話し声、マジで？宮城娘さん、ありがとうございます。ありがとうございます。自分の誕生日にこんな神祭が。あ、先ほどのね。うん、マヤ桜さん、ありがとうございます。666円。いいですね。いいですね。やっぱりゴスのライブ会談が怖さ、あんた楽しさ、マシマシですね。洋介さん、語り口も非常に聞き取りやすいので助かります。うん、いい声ですよね。うん、ああ、でもこういい声、ちょっとどうなのかなと思うのが、はい、怖い話語るときって、どうしてもちょっと声が変わるんですよ。だから、なんかこう、昔言われたことがあるのが気取ってんのかっていう。うんまあでも、しょうがないんじゃないかなと思って、普段の喋り方でやってしまうと、うんまあ、ちょっと声が高いっていうのがあって、まあ、どうなんだろうなって思うので、やっぱこういう話は喋るときは、ちょっとトーンが低くなっちゃいますから、どうしても。なるほどね。安田奈美恵さん、ありがとうございます。ナイスパー。ありがとうございます。コメントいただいてないな。あれが、ステッカーがついてるんですね。ステッカーがついてるんですね。うん。ありがとうございます。
はい、そう、それで、うん、あの 女性の声が聞こえるとか鈴の音が聞こえるっていうね、そういうあの皆さんに霊障が届いてるっていうのが、うん、いや今回に限ってはもう絶対あの影響じゃないのかっていう、うん、ね、そう、まあもったいつけてもあれなんで言うんですけど、実はですね、皆さんからずっと要望のあった守りの虎を収録しました。はい、うん、はい、3時間半あります、うん、そうです、それを1本で見ていただきます。はい、1本でやるんですか？1本でやる。予定としては、ここからちょっとずつ毎日あの編集、字幕つけて編集して、はい、まあ、年末に出したいなという。ああ、なるほど。お祭り感覚というか、うん。それでね、それを話してる最中に、うん、口の中にもさっと毛が湧いたのよ。そう、毛で、うん。ねーって。ほうほうほう、でそのね、こう言ってたんだけどさ、もう絶対ありえなかった、うん。もう本当にこのベロの真ん中に、うん、っていきなり湧いた。はいはいはい。うん、でも、あの話自体は、女が絡む話じゃないから、うんうん、なのになんでかなっていうのがあるんだけど、なんかそういう、まあ、あの手の話、結構強い話だから、うん、なんか呼び込んだら、呼び寄せたのかなっていうような気は、うん、ね、ね、感じではあるんだけど。そうなんですよね。結構長い髪の毛だったんですか？こんなもんだね。あ、うん、コメントさんありがとうございます。はじめまして、ファンキー中村さんの18歳からのシャレで気になります。おあ、それは私も気になります。ファンキーさん、どんな車いっぱい多分乗ってきたでしょうけど。そうですね。あだって車をもう仕事にされてましたからね。そうだね、プロですから。お父さん言ってましたもん、なんか送ってもらった時のファンキーさんの車がもうブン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 すごかったよって言って、うん、ただその車の音がすごいのにもかかわらずすごい繊細な運転の仕方をするから全然揺れないって言って、うん、すごかったって言ってましたよ、だって岩尾さんが。聞こえる人と聞こえない人がいるみたいだね。ほら、やっぱずっと女の人喋ってましたよ。いや、本当かよ、気持ち悪いな。なんでずっと喋ってるってのが気持ち悪いよね。ねえ。なんですかね、それは。なんですか、うまい、うますぎる。10万石まんじゅう。うまい、うますぎるな。見たことあります？いや、もう、だから今日来たとき、駅で見ましたよ。ああ。私、初めてですよ、埼玉来たの。うん。あ、そうか。ないですもん、はい。CM はないでしょう、ね。CM 見たことないですね。CM でも昔からずっと同じ。そうだね。うまい、うますぎるなんですか。そう、風が語りかける。地蔵が、地蔵だったかな。いや、違う。なんかね、イラスト、十万石まんじゅうのイラストが出てるんですよ。そうそう、筆で描いたような。で、うまい、うますぎる。十万石まんじゅう。それだけです。それだけなの。それだけです。そうそう、すごいインパクトですね、それは。そう、そうなんですよ。あ、石川哲也さん、ありがとうございます、レスパー。ありがとうございます。やっぱりね、うん、聞こえる人と聞こえない人と。マジか、うん。女性のスタッフいません。いないです。はい、今、僕ら3人だけ、ね。3人だけです。はい、いやでも女性といえばね、ファンキーさんこの間エレベーターホールで見たでしょ。ああ、ああ、ああ、ほんでだいぶ前にそっちの和室でライブ配信してる時にここにでかい女性がいたってことなんで、あの時気持ちよかったな。いやだ、なんか女性なのかな、このマンション。怖っ。ファンキーさんついてるのかもしれないですよ、もしかしたら。絶対2人で連れて帰ってください。勘弁ですよ、マジで。ハミさん、そういうの苦手なんですもんね。僕、いや、好きなんですよ、はい、好きなんですけど、うん、対処法がわからないので怖いんですよ。うわ、え、俺今ちょっと見ちゃったの。なんすか、外ですか、うん、これ今わかる、ガラスに映ってるの3人、はいはい、パウチ君の向こう側を、要はそこを人がスーッと歩いた、そっち側にスーッと行ったのが見えた。え、白い人ですか。うん。やっぱり感じた、白い人って。いや、なんかね、たまに煙っぽいの通ったりもするんですけど、うん、今それ聞いて白い人がバーンって浮かんだんですよ、うん、僕が見たわけじゃないですけど、ね、あとと同じだよね、だからね、うん、そこの間口のところ立った、うんうん、
うわ、もう、と。ガタイカすぎて、面白いですけど。うわー、怖いっすよ。やめてくれよ。これはね、みんながね、グッドボタン押されて、みんなのところに行くかもしれないです。いや、そうですよ。いや、そうですよ。これ、放送の前にも言ったんですけど、これね、ぜひね、絶対グッドボタン押してもらったらいいんですよ。ぜひお願いします、ね。よろしくお願いします。サムズアップで。よろしくお願いします。そうですね、お願いします。本当だよ。あ、しのぶちゃん、ありがとうございます。ナイスパー。ありがとうございます。今日の神回、しかも、トランの、収録の話、すごい、すごすぎる。うますぎるじゃなくてね。やっぱりなんかシリみたいな声だっていうね。電子音。全く聞こえないですけどね、そんな音ね、うん。全然聞こえない。なんでしょう。グッドボタンを全員が押さないと女性の声が聞こえるシステムですかって、そうかもしれないですけど、グッドボタンを押さないと消えないですよ、これは。あ、でも1回でいいですか、何回もしたら消えちゃいますから、それ1回で1回でいいですか。奇数回でね。そうですね。あ、押してますよ。我が家には絶対来ません。ああ、なるほど、ね。この気持ちが大事。そう。うん。来ないよ。大丈夫、大丈夫。うん。でもさっき本当に見えた。そう。俺、そう、外を通ったんじゃないよ。そっち側を通ったんだ。そっち側にって感じだったね。いますね、ここね。いますね。もう私とファンキちゃん帰った後出ますよ、じゃあ。いえ、だから2人が連れて帰ってくれたらよろしいですやん。置いていきますから、ここ。いやいやいや、そのもう無理。もう絶対2人にくっついて行ってもらいますから。置いていかないと困りますから。いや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 。北海道まで連れて帰ったらよろしいですよ。全然ちょっともう気候が合わなくて帰りますよ、やっぱり。なんだここはつって。寒すぎる。寒いそれ。いや、かなり。気温違いますよ、やっぱり。今もうだって10度あるかないかぐらいですもん。ああ、そうなんね。すぐ寒くなりましたから。北見、俺はね、所町から山わさびを取るんだよ。はいはいはい。大野農産っていう、あれがあって、山わさびの醤油漬けなんだけどね、余計なもの一切入ってなくて、変な。なんていうの、あの変なほら添加剤みたいなのが入ってない。それをね、取るんだけど、カーリングのマークがついてるんでね、2人ね。そうですね、ところだとカーリングですからね。そうか。山わさび食べれるんですか？大好き。ああ、そうだったんですね。あ、じゃあ山わさびのあのカップラーメン買ってくればよかったですね。ああ、ありますね。あの、セイコーマートに売ってるんですよ。ね、うん、北海道とか、埼玉とかにもセイコーマートあるんですよ、ね。あります、あります。そうですよね。たまにあるよね。うん、その、あるんですよ。山わさびカップラーメンっていうのが。あの、普通に食べたら、むせ返りますね。マジで？そんなに？そうです。そうですね。ハマる人はハマるんですけど、あの、やっぱラーメンってすするじゃないですか。すると、もう気管に入ったら死んじゃう。だからメソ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 食べない、ちょっとずつ食べないと、もうすすった瞬間に終わる。メソメソ。そうそう、ゆっくりもう箸でこう入れていかないとダメなんですよね。なるほどね。いや、食べてみたいな。セイコマか。いや、てっきりこの間北海道行った時に壊れたのかな。いやー、分かってないですよ。コアップガラナ分かったけどね。コアップガラナ。コアップガラナ。メッツガラナじゃないの、コアップガラナ。コアップガラナですよね。いや、俺、その正面にこうテレビがあるじゃん。うん、そう思い出したことがあるんだけどさ。はい。この液晶のテレビが出始めた頃に、うん、結構暑かったじゃん。あの、ね、最初の頃の。そうですね。でさ、うんうん、そんなのなんか40何型ってでっかいの無理して買ったやつがいたんだ。うんうん、で、そいつのところに、待てよ。幼稚園の年長だから5つかの男の子がいて、うん、俺たちがそのリビングにそのテレビがある状態で、そのテレビを取り囲むようにこうソファーがあるさ、真ん中にテーブルがあって、みんなで見れるようにですね、うん、でそこにこう座りながら、で子供がここにいて、おいもうこんな時間なの、大丈夫なの、寝かせなくてって言うぐらい遅くまで起きてた。11時半過ぎてたんじゃねえかな。うん、で、
怖い話なんかしてんの、こうやって、うん、って聞いてんだ。うん、突然さ、もう、あんたのびっくりしようはちょっと、今、未だにちょっとね、表現できないけど、うん、突然その前に置いてあるテレビの方を指さして、うわーってすごい声出したのよ、この子が。もうその声でさ、ね、例のあれじゃないけど、みんな、うわーって飛び上がるぐらいびっくりして、はい、わーどうしたのよって言ったの。そっからもう、うわーって本気で泣いてて、で、お父さん、しがみついて、そっち見ようとしないねん、こうやって。で、どうしたどうしたって、大丈夫大丈夫、どうしたどうした、ないぞ、何も怖いもないぞ、大丈夫大丈夫、ほら見てみんな、あんまないだろって言ったら、うんって言うんだよ。どうしたって言ったら、怖いものがいたって。で、どこに怖いものがいたんだって言ったら、テレビのその後ろのこの隙間から、ぬぼっと出てきたんだよ。で、何がどんなの出てきたんだって言って、絵に描かしたんだよ、はい。めちゃくちゃ怖かったんだよな。どんな感じだったんですか。灰色で、頭がボコンってこう、ボコンってこう、へこんでるって言ったら、えぐれてるって言ったら。だから、こう米みたいなのを書くのがあって、こんななってるね。書いて、で、それをまず、こう、灰色で塗って、真っ赤な目つけんだよなって。すーごい怖かったよ。それはちょっと気持ち悪いですね。そこの奥さんが、もう、金輪際のうちで書いたら聞いたら！いや、そんな、キレられてもね、俺から始めたわけじゃねえし。しっかり怒られたんですね。うん、そう。でも、あの時の子供のあの、患者も完全マジだったね。なんか見えちゃったんでしょうね。ね。山わさびカップ焼きそば、ラーメンじゃなくて。あ、カップ焼きそばも出たんですよ。なんかそれ見たな。それ美味しそう。ラーメンもあるし、カップ焼きそばもあるんですよ。やばい。美味しそう。さて今51分であともう8分ちょいなんですけど、うん、ちょっと僕告知したいことがあるんですけど、告知ないですかお二人先に。あ、よろしければ告知いいですか。私今回東京に来たのはもちろんこのコラボの件もあるんですけど、はい、明日、ドクターマギダシさんっていうですねラッパーをやられてる方のイベントが渋谷であるんですけども、そこでですね今まで怪談師とラッパーが怪談で勝負するっていうイベントだったんですが、今回は怪談をやってる人たちが MC バトルをするっていう、今までと逆の立場でやってみいっていうようなイベントが明日逆ラッパコアというのがありましてですね、それに参加させていただきますので、もしよければそちらもチェックしていただければぜひともよろしくお願いします。これまだ当日券でも入れるんですか。多分まだ入れると思いますね。で配信チケットもありますので、ぜひともよろしくお願いします。ぜひぜひ皆様行ってください。で、俺の方は、はい、今月28日にハロウィンパーティーをやります。あ、はい、場所は、狭山のニックスというレストランで、これもともとソ連ジョンソン基地というね、米軍基地があった時に、その米軍さんたちの割とこう、将校クラスの人たちが、ダンスパーティーなんか開くんですよ。そこでやりますので、詳しくは、僕の SNS の方でね、はい、ぜひとも。ジョンソンタウンない。うん、違う。ジョンソンタウンから出てね、稲荷山公園っていう駅なんだ。その近くだね。あ、そうなんですね、うん。SNS をぜひチェック。はい。はい、あとすいません、僕の告知なんですけど、はいはいはい、僕は個人チャンネルで、特撮改造エキシビジョンっていう、うん、特撮おもちゃの改造をしてるチャンネルがあるんですけど、うん、そこと、万代書店川越店さんっていう、はいはい、中古屋さん、うんがあるんですけど、そこのコラボで、皆さんの家に眠ってる中古品を郵送でも直接行ってもいいんですけど、万代書店川越店さんに売っていただけると、まあおもちゃね、何でもいいんですけど、その中から僕が何個かピックアップして、改造をして、でそれを動画として出して、でなおかつその作品をあと冬休みの間に展示してもらうっていうコラボ企画をやってまして、この間もなんかやってたよね。あ、そうです。この間夏休みには改造品の展示会をやらせてもらいました。うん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 、でその第2弾として、10月いっぱい10月31日までに皆さん
が売ってくれた、改造おもちゃの中から僕がピックアップしますんで、もしお家に、ちっちゃい子がいたけども成長して仮面ライダーのおもちゃとかスーパー戦隊のおもちゃ、もう今全然使わないけどずっと眠ってるなっていうのがあれば、万代書店川越店さんに売っていただいて、この機会に活用していただけたらなと思います。はい、ということです。よろしくお願いします。ぜひともぜひとも。あと怪談恐れ知らずもチャンネル登録、はい、もちろんもちろんよろしくお願いいたします。怪談恐れ知らずやってますので、今はもう週6ぐらいで動画上げてますので、すごいすごいパワー。ちょっと今悩みがあって、怪談のチャンネルなんですけど、もともとは、もうその火曜日と木曜日フリートークをやってるんですよ、そっちの伸びの方が安定してきちゃってるそうなんですよね。これはまあ嬉しい悩みっていうところもあるから。そうですね。フリートークが受けるってすごいですよ。すごいです、すごいです。そちらもぜひぜひよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。この、もう終わる通り、1062人ですよね。そうですよね。ありがとうございます。ありがとうございます。本当に。早いね。もう2時間だよ。早かった。そうそう、あっという間でしたね。ね、本当に。はるばるありがとうございます。もう今回は車で、新千歳空港まで車運転してから来たんで、月曜日帰ってから札幌で仕事があるんで、今回はだから車で新千歳から飛んでみましたから。なるほど。そうなんですよね。今度札幌でなんかやろうね。あ、ぜひぜひ。よろしくお願いいたします。ぜひとも。いや、その時は真打ちとしてじゃあ出させていただきます。ね。新内、お願いします。よろしくお願いします。はい。まあ、また、もう、今、あと3分ぐらいは、3分ありますけど、この動画はアーカイブに残しますが、ライブ配信終わったら、10時になったら1回非公開になります。で、明日、チャプターとかもろもろ整えて、正午、12時ですね、に公開しますので、そこから見てください。ぜひとも、よろしくお願いいたします。ガンガン回しやってない。はい、ぜひお願いします。この後はファンキーさん家にお泊りさせていただくということでいいですね。いいのいいの。じゃあちょっと、私たちのチャンネルでもやらせていただいてもいいですか。いいよいいよ。いいですね、いいですね。ファンキーさん家で。おいよいよ。いいですか。じゃあまあ、ちょっとまだ時間わかんないですけどね。また後ほどお会いできる。時間から誰か見んの？いや、見ますから。本当だ。じゃあこの後、怪談恐れ知らずさんのチャンネルで、配信をそうですね。ぜひぜひよろしくお願いいたします。ユウさんありがとうございます。ナイスパー。楽しい時間をありがとうございました。ありがとうございます。よろしくお願いします。あれ ?5000 円無視されちゃうっていう。あ、すいません。粉マイキさん、ありがとうございます。え、いつ？ごめんね。ちょっと待って待って待って。5000円。持ってよ。聞きたかったことが聞けて嬉しかったです。あたたたた。ファンキーさん、ぜひ呼んであげてください。ねえ、粉マイキさん、ありがとうございます。ナイスパー。こんばんは。聞きたかったことが聞けて嬉しかったです。私の好きな都市ボーイズとコラボしてほしいです。ファンキーさんとは、接点ないかもですが、これから伸びてくる人たちだと思うので。いや、向こうも伸びてるし。めちゃ伸びてる。めちゃくちゃ伸びてますけど。俺がもう大体相手にされないと思いますよ。そんなことないんじゃないですか。コラボしたいですね。ぜひ。したいと思う人はね、たくさんいるんだけどね。そう。こっちから DM 送っても無視っていうね。悲しいことにいろいろなってるので。ね、ぜひ、ベテラン若手の方関係なく、コラボしてください。うちとお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。出ないと便所火事になるぞ。便所火事になる。最後にすげえ脅し。そうですね。さあ、ではまた次回ね。はい。はい。よし、頑張ってましたね。あ、そうですね。はい。いや、もうだから次の放送ではちょっとファンキーさんに硬い印を教えてもらおうかなと思ってるんで、明日使えるなんか印の。印ライブね。そうですね、ライブですよ。やっぱり明日これ使おうかなと思いますんで、よろしくお願いいたします。はい。じゃあちょっと1分ぐらい早いですけど、止めに行きます。ありがとうございました。そうですね、止めに行くんですよね。だから12時ぐらいから恐れ知らずなのかな。あ、それぐらいで大丈夫ですか。うん、なる。11時には間に合わないと思う、多分。あ、じゃあ、それはSNS でじゃあ告知しますんで、そこは、ね、はい、よろしくお願いいたします。雨が